戸先生の爽快心です。はい、皆さんこんばんは。青戸先生ですよということで、いやーもうね、今日3連休ですよ。皆さんもうどうやって過ごしたんですか。もうね、青戸先生はまずね、土曜日、船の上から飛行機を取ってきましたよ。もうすっごい迫力だった。もう超ラッキーだったんですよ。なんかもうビーカーソロって言って一番そのなんか、誘導灯の近くから撮れる場所がまあ風向きの関係でもそこは行かないってはずだったんですけど、船で向かってる途中に風向きが変わってそこに行けたんですよ。写真早く上げたいんだけどなかなかね時間なくて上げられないんですけど、後でねツイッターこんなの撮れたよって僕も上げますからね。参加してくれた方ね、結構写真上がってましたけど、いやー本当に皆さん上手でしたね。もうね、大戸先生もう本当にあんな間近で動きの速いものを撮るのは初めてだったから、もう一番オートで、ね、撮影できない被写体だったわけですよ。でもうみんなうまく撮ってるからもうだんだん自信なくなっちゃって、最初の頃は自信満々に人に見せてたんですけど、もう後半はもうこうやって誰にも見られないように画面をね見られないようにしながら撮っていまして、そして、今日はねあれなんですよ、宇都宮市内の大谷資料館っていう、採石場のね跡のところに行って、ペンタックスじゃねえや、パナソニックの S1 シリーズと G99 と G9 のね、カメラを使ってちょっとね写真家の森脇先生と一緒に今日セミナーをやってきたんですよ。もうね土曜日も今日もご参加いただいた方々ありがとうございましたね。で最後にね、そう森脇先生もう本当にパナのカメラってこんなに知らないこといっぱいあったんだっていうのはいっぱいありますから、なんかこうちょっとどっかでね皆さんに還元できるというかねお話できるといいなと思ってるんですけど、もちろんお店来てもらえればね僕また熱く語りますからね、 Z と同じぐらいに語りますから。そして今日ね森脇先生がセミナー終わった後にお店に来たんですって。で僕その後今日セミナーが終わった後別件があってすぐに戻れなかったんですけど、そしたらねこの白衣森脇先生来てくれたんですって。中の人見ました？なんで喋んないの？なんで喋んないんだよ。喋ったらいいじゃないですか。喋ってよ。何か喋って。はい、こんばんは、中の人ですって言わないですか？長えなと思って長えなともう3分喋っちゃった。もうやばいな。もうこの間ね写真2枚配信できましたね今。オープニングトークからいきなりこの3連休の話だーってすげえすっからさ。だってそれぐらいだって中身がもうすごかったんですから、もうこういう話でねえびっくりしちゃってまだ喋んのかよまだ喋んのかよって、ね、そうですよね、ずーっと喋りますよ。これ来てくれたんですよ森脇先生が。あそうはい、すごい。大丈夫体臭移ったりしなかった？そんな臭くないですよ森脇さんは。森脇さんじゃねえよ、大戸先生の体臭が森脇さんに。最近洗ったばっかなんで大丈夫です。まだ洗剤のフローラルな感じの香りがねしますから、いつもより白い気がするのは多分そのせいですよきっとね。違うわ、多分カメラの露出の話。そうねというような3連休で、昨日はねそうはいどうも皆さんこんばんは、中の人ですよ。今週も始まりました、よろしくお願いします。なんか今週も始まりましたってのも変なんですけどね、なんか3連休の最後なんでなんかいつも始まりましたって言っちゃうけど。そうですね。どうも、はい、どうも皆さんこんばんは。なんで今日中の人の番組みたいな。なんでその急にスイッチ入ったんですか。いやいやまた喋り始めたと。喋らせないつもりなんですね。まあいいよ喋って、はい、その間にちょっとカメラの明るさ変えていく。そうですね。じゃあ昨日はせっかくだからさスクロールしながら。そうですね。またボラ切っちゃうから。そうボラ切っちゃうっていうか。そうですよね。はい。じゃあね写真が見えるようにね。そうでね昨日は僕の小中の
同級生の結婚式だったんですよ。で、カメラマンやってくれって言われて、写真を撮りに行ったわけです。でその僕の友人は新郎なわけで、その新郎さんがちゃんとねみんなの前で今日のカメラマンは、佐藤カメラっていうところで、写真の講師をやってる人が今日は写真を撮ってくれてるというふうにご紹介をしてくれて、で二次会の時になんかソニーのカメラをミラーレス一眼をぶら下げた男の人が、僕にね近づいてきてこう言ったんですよ。あ、佐藤カメラの人なんですねって。僕 YouTube いつも見てますよって言われて、ありがとうございますって。ちなみにどんな動画見たんですかって聞くと、なんかどうやらなんかこう女の子がいっぱい出てる、いっぱいとか女の子が出てる動画っぽいんですよね。なんか僕が出演してないなと思って、どっかに多分出てくるだろうと、なんかこう写真のね好評とか解説してるとかって言葉が出てくるのかなと思ったんですけど、いう動画結構見てるんですよ。もういっぱい動画の内容を話してくれるんですけど、どれも智代さんなんですね。で、佐藤カメの YouTuber ってなんていう人の見てますって言ったら、もう僕智代さんですよって言って、で智代さん以外にも佐藤カメって YouTuber いるの知ってますかって言ったら、知らないですって言って、目の前にいるこの僕がその佐藤カメの YouTuber の人なんですって言ったんですけど、全然響かなかったです。今の話俺にも響かなかった全然笑いどころがよく分かんなかったこういうことがありましたね、ただの報告みたいな、本当ですか。俺この話ねさっき智代さんにしたらめちゃくちゃ笑ってましたよ。運転中の智代さんに笑ったら本当に赤信号見えないぐらい笑っちゃって。なんで今日音先生こっち側にいんの。いや、なんか暑いんだけどな向こう行ってよ音先生暑いからね。だからこれだとさ超近いのいいじゃないですか。画面から見てて分かんないと思うんですけど、さっき言った大戸先生のもうすぐ横に僕いるんですよ。そうですね、あっち側にいるんですよ。圧がすごいその白が膨張色だからさそうですね、すごい圧を感じる。大きくなりますね、はい、多分あれでしょ、それ智代が笑ったのは自分のことだからやっぱり嬉しいわけです、確かにそうですよね、確かにそれは喜びますよ。まだ大戸先生は全然認められてないなと思ったんで、その後にもう二次会のマイクをね僕がジャックしましたよ。もう僕がねマイクを握りしめて集合写真撮ってって言うから、僕がその写真を撮るときにマイクでねもう大戸先生をもうかなり自慢してきましたよね。さあでもね僕の友人も結構生配信見てるんですって。コメントしないけど、まあいいや。はい、写真来ました。ここまでね。今の話も落ちなかった、延長したのに。そうですね。でそれを落としてくれるのがやっぱ中の人なのでやっぱりね中の人ダメなんです。何がダメなんですよ。いないとダメなんですよ。そういうこと。でスタートしたら俺帰っていいとか言ってるから。そろそろいいでしょ。ダメですよ。そろそろ一人でいいでしょ。俺一人でこのテンションさすがに50枚は続けられないです。一人だったらだんだん落ちてきます。絶対に絶対。いや大丈夫。一回じゃあ今日俺喋んないっていう回やってみる。だって今いるだけで違うんですよ。僕多分喋る喋らないもありますけどね、待ってろってことかい。そうですね。そうなんなら前みたいにそこで寝っ転がっていいんですよ言ってくれれば寂しくないですとそうそうそう。どんだけ寂しがり屋だよ。ただの寂しがり屋だよあれヨッピさん里亀本店で見ましたよって今日いつ見てくれたんだろう。嬉しいな。すっげえ短い時間しかいなかったのにね、本店にね。今日はかなり短かったです。セミナー終わって帰ってきてちょっとだけ顔出してすぐこっち来ちゃったんで。セミナー終わったら YouTube 撮り始めるからさ。そうそうそうです。さあということでいや今日は最短です。もう9分でもう配信始まりますから。最短でもないよ。最短でもないですか最短でもない。今までが長すぎた。長すぎた。なるほど。久しぶりにこれくらいっていう10分以内でちょうどいいっていう。いいですね。これぐらいが理想ですよね。ガサガサすんなよ大戸先生の龍角さんがさもう本当ありがたい。もうこれ今秘密のアッコさんからもらったやつね舐めてますから本当にもうじゃあ早速参りましょうか。今週は先週に引き続きまして、令和のファーストショットの続きですね。51枚目から51作品目からいきたいと思います。ということで最初は親父ベイパーさんですね。なんかすごい今日久しぶりな感じがする生配信。なんか爽快心が。いやそんなことない。ちゃんと毎週やってんだから。そんなことないか。そっかわかりました。忙しかったんかな。かもしんないですね。さあではこちらの作品ですけども、いやこのね鮮やかなこの花びらのつぼみ
ね、いいじゃないですか。でつぼみってやっぱすごく硬いですよね。硬いイメージがあります。そこにこういうふうに水玉が乗ることによって、水滴が乗ることによってすごくそこに優しさが僕は感じることができます。そしてこの真ん中の薄いこのちょっと緑とこのオレンジが混ざったこのグラデーションな感じ、なんかこういうのがすごく生き生きとしてますよね。なんか造花じゃない感じ、本当に本物のお花っていうのがなんかちゃんとわかる感じがします。そしてこの背景をこれだけ暗く落とすことによってものすごく浮き立ちます。そして上のところの光、これストロボなのかな、自然光なのかな、この上の光があることによってこのお花がすごく生き生きとしてるんじゃないかなというふうな思う一枚でした。はい、これ光片方だけなんかね、人工的な光なのかな、なんか結構2強い。方向ぐらい当たってるような感じもしなくもないよね。上が1頭と1個だけだとしたらすげえ綺麗だよね。すごい綺麗ですね。手前から待ってるような感じもしますけどカメラおじさんが明太子ではありませんって言ってそれはわかりますね。明太子こんな水弾かないですからね。そうなの？明太子弾くか。弾くでしょ。そっか、確かにかけたことないけどさ。そうですね、もったいなくてかけられないですよね。明太子なんですそっちか。高級ですからね。すごいよね、これもね、しっとり感がすごいよ。いいですね、はい。やっぱつゆがついてるっていうだけで、はい、なんか生き生きしますよね。しますね。全然変わりますよ。いい作品です。それとまた背景が暗かったのがね。そうですね。いい街だったんじゃないかなと。自然光です。だって。どんなところで撮ったらこんなんなんだろうね。これで自然光を当てて本当に背景真っ暗なところを選んだんでしょうね。そうですね。日陰だったり、日陰なのか。ですね。っていういい作品いただきましたね。いい立体感のある作品いただきました。親父ペーパーさん。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。秘密のあっこさんが龍角散足りてますかって。ものすごい足りてます。まだこんな大きい袋でいただいたんで、まだですね、今日どれにしようかなって選べるぐらいまだ余裕がありますので、なくなったら大きい声で言いますんでね、よろしくお願いします。次お肉とか待ってますから皆さん、ね、そういうのやめた方がいいよ。本当にそろそろやめた方がいいよマジで。そういう物乞い本当にそろそろやめた方がいい。言えば言うほど来ないんですよね。友よさん何も言わなくてもいっぱい溜まってんですよ、あっちの部屋に。すごいんだから。一ついいですか？昨日ラビデビさんが本店に来てくれて、多分横浜いた後と思う。すごいですよね。僕にお土産持ってきてくれたんですよ。なんですか？酒。やっぱり酒、利き酒セットみたいな感じで3本入ってるんですよ。すごい。いただいちゃいました。いいな。僕ラビデビさんに直接、手土産ないからって言われました。先生にないからって言われました。もう昨日持って帰って飲みたかったんだけどさ、今日生配信だからと思って。そうじゃあ今夜ですね。今夜帰ったらいただきます。帰ったらごちそうさまですっていうね。ありがとうございます。っていう、すいません話そらしちゃって。はい、ということで、続きまして抹茶さん。抹茶さん。行きましょう。令和のファーストショットがすごい写真ですけどね。すごいですね。令和にどこ行ったんですか？すごいですね。北極でも行ったんですか？すごいな。上野動物公園の白熊さんです。なるほど。さすがに北極まで行かないですよ。令和初旅行。ね、いやいいじゃないですか。なんかね、やっぱり令和の最初になんかこういう行楽地に行くっていうのも確かにねいいですよね。で、まずはそこでこの動物の写真を撮るね。やっぱり動物園ってやっぱ写真撮ると面白いですよね。いろんな動物がいて、でなんかねそれぞれの動物の表情を撮るって結構面白いなと。でやっぱり僕は動物園ではこういうふうに望遠レンズなんだと思いますけども、動物を大きく撮ってあげる。なんか周りの風景を入れるというよりかは本当にね柵の中に檻の中にいるので。こういう風に、アップで撮る。そしてこの表情が何とも言えないんですよね。多分そこそこ令和になってからはね、気温も高くてね暑かったんでしょうけども、なんかそれが少しなんかちょっとだるそうな感じというか、なんかまだ眠そうな感じというか、なんかこのねとろんとした目がすごく可愛らしいですよね。でなんかやっぱりほら全体的に白、それから背景も多分これなんていうんだろうな、このなんていうの本物じゃない雪ね、作り物の雪が背景にありますけども、なんかこういうのが背景にあって、ちゃんとこういう風に画面にはみ出るぐらいで切り取ってあれば
なんかそこまで、人工物っていうのってあんま目立たない、ね、同じ白でもそんなにこう、ね背景も手前の、ね、白熊さんもなんかあんまりこう一緒に一体化してない感じっていうのがきちんとねこうメリハリがあってすごくいい写真だなと思います。なんかこういう令和のファーストショットで動物ってなんかね前はペットも写真もありましたけど、なんかねこう動物を撮りに行った、ね、見に行ったっていうのはなんかすごく心温まるなと思いますね。足すごくない？あれ後ろ足って言えばいいの？なんか靴みたいじゃない？確かにすごいですよね。着ぐるみかと思ったんね、もうどこまでが足なんだか分かんないですけど確かにすごいですよね。これはすごいわすごいね。すごい、確かにすごい。中に人入ってんじゃねえのこれまでお休み本当は暑い時は人が入ってるとか本物でなかなか出てこないから外出ないから外出れないからあ、その発想なかったわシフト制なんかもしれないですね夜は本物出てくるけ夜はど本物だけど昼間は中身人間みたいな、ね、そうなんですよ。で一応シフトで入れ替わってるみたいな怒られますよそんなね本当に。はい、はい、ということで、白黒の写真、はい、はい、抹茶さんからいただきました、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、じゃあ続きましてはさつきさん。さつきさん、はい、令和のファーストショットはホテルのカフェでした。おしゃれだな。おしゃれというかなんかすごく貴族って感じですねホテルのカフェってなんで行くんですか？ホテルのカフェって俺絶対行かないですよね。ホテルのカフェなんて行きます？まあ行くとしたら泊まった時とかですよね、うん、まあ泊まったら行くか、うん、あ、とも XI さんが、大戸先生中の人せっかくフォトコを相談して、忙しいのに乗っていただいて申し訳ありませんでした。あ、そうなんですよ、はい、いろいろね、フォトコの相談にメッセージでねこれプリントしたいですってしていただいたんですけど、出したいっていう写真のコンテストが、何日以降に撮った写真じゃなきゃダメってやつだったんですけど、何日以降に撮ってなくてダメでですねちょっとこう見送りになっちゃったんですねはい、でもありがとうございます。スパチャいただきましてありがとうございます。ありがとうございます、ね、また皆さんもねどんどん相談してください、持ってあげてください。はい、はいね、さあということでね、こちらの作品ですけれども、はい、そのね、カフェでのねひととき、まあ確かになんかこういう、まあ一つ言えば日常的なわけですよ。なんかその本当に今流行りのカフェ、要するにホテルのカフェじゃなくて、ね、なんていうんだろうな、例えばパンケーキを食べに行ったとか、なんかそういう目的じゃないっていうのがなんか本当に日常を感じるんですよ、要するになんかこれって比較的なんかこう違和感というか、コーヒーを飲むねっていうのは別にそんなに変なことじゃないですよ、だけどここに例えばなんかねすごくこう有名なケーキがあったり、なんかそういうの、まあもちろんケーキ食べるのも非日常じゃないですけど、なんかその目当て的なものがなくて、なんかその、日常の朝のね、コーヒーなのか、それこそねホテルに泊まった時の朝食の時のコーヒーなのか、ね、チェックインしてからちょっとねまったりしてる時間なのか、なんかそういうようななんかこう日常の中の一瞬っていうのがなんかすごくいやらしくない感じ、なんかこう狙ってない感じで、その中のこの一瞬このね、コーヒー、美味しいコーヒーを飲んでるっていうこのなんていうのなひとときっていうのをやっぱ写真に残す。そしてこれだけボケてるってことはきちんと一眼レフで撮ってると思うんですよ、ね、やっぱそうするとこういう時でもカメラを離さずにちゃんと持ち歩いてるっていうその行動とこの日常を切り取ったっていうことが、まあ、僕はすごく素敵だなと思う一枚ですね。カメラ富士フィルムだから一眼レフではないです、ね、あ、なるほど。じゃあ一眼、そうですね、ミラーレス一眼、ミラーレスですね、はい、で一応さつきさんがカップに温かい飲み物が入ってるんですけど、はい、湯気って意外と映らないんですね。あー、なるほど、はいはい、これはね映るんです、意外と映るんですよ逆に。で意外と映らないんですねって言ってるこの写真は背景が白いからなんですよ。湯気の白と背景の壁の白がどうしても一体化しちゃうので、背景が暗い場所もしくは違うもっとこう濃い色があるところで、撮影をしてあげるともっといいと思います。もしくは、まあ、この雰囲気で撮るのが一番僕はベストだと思いますけど、湯気をもっと強調したいんだったらこの、カップのところにもっとカメラを近づけてピントが合うところまで、最短撮影距離でピントが合うところまで行った方がいいかなと思いました。はい、っていう湯気を撮るアドバイス、はいはい、もういただきました。はい、ぜひチャレンジしてみてください。ということでさつきさん、はい、さつきさん、はい、ありがとうございました。はい、続きまして、あら、これは多分会心用じゃないですけど一応、はい、読んどきますね。はい、はい、大谷真理子さん、はい、
先週ぐらいに来てくれた、はいはい体系堂の、体系堂の、はい、体系堂の中の人です、はい柿エキスをくれたあの人、はい、そうですね。はい方ですね、まあ、社長さんでしたっけ今。そうです。はいこれオイスタープラスね。あもうこれいっぱいもらったんですよ。でこれは飲む方ですけど、はい錠剤の方、ね、錠剤の方もね皆さん買いましたちゃんとオイスタープラス。これ本当に効くからマジで。ね。はい。あれ飲んでから元気ですか？俺元気です。本当に体調がいい。朝の目覚めが、まあ、不思議とね、これなんだろうね、本当にいいんですよ。パッと起きられる。夜中3時まで起きてても。起きてても全然2時間ぐらいの睡眠でも逆に1時間ぐらい僕減らしても大丈夫ですね。3時間睡眠で OK なのを2時間にしても起きられるのがオイスタープラスです。へー、はいはいそれ以上短くするともう逆に怖いけどね。そうですね。もうそのうち多分これをもっと飲んだら、錠剤飲んで液体のこれドリンク飲んだら多分寝ないでも大丈夫ですね。すごい受験生とかにすごくいいです。はい、じゃあお盆はぜひ。お盆ぜひ。お盆はぜひ。そうですね。お父先生毎日それ飲んでもらって。飲んでずっと起きてる。ずっと起きてる。そうですね。はい、あとね、痩せましたから。あ、それ飲んだおかげで？はい。なんかこれ飲んでから痩せたと思いますよ。あ、本当に？はい。ダイエット効果あんの？多分それは書いてないですけど。あ、それはあれですね。個人の感想ですってやつ、ね。そう個人の感想ですってやつ。別にこれ飲んだら絶対痩せるとはないことはないですけど、はい、でもねこの間の動画でもコメントでもありましたけど、そう痩せたんですよ。へえ。なんかちょっとお腹が減らないとかそういうわけではないけど。そういうわけじゃないですね。なんか不思議と。でも栄養は満ち足りちゃうから。はい。そうなんですよ。不思議と。なんかいろいろあるんでしょうね。ダイエットしたい人はまあ、痩せないと思ってちょっと騙されたと思って飲んでみてください。まあ多分痩せない人は痩せないですけどね。はい。ということでぜひ、はい、体系堂で、体系堂で検索していただいて、柿エキス何でしたっけ？オイスターか。オイスター。瀬戸内の恵みって書いてあります。商品名言ってあげてよ。オイスタープラスです。オイスタープラス、オイスタープラス、これはドリンクです。はい。気になる方はぜひ、はい、よろしくお願いします。ということで大谷真理子さん、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。すごいよねこれ。大谷真理子さん、深谷市で105年薬局やってますって、薬局105年やってんだよ。はあ。じゃあこの大谷真理子さんも105歳以上ってことですか？違うわ。3代目とかでね、それは違うし、どう考えても。佐藤神楽も今年55周年。そうですね。56周年。55、今年で6なんですかね。でしょ？はい。うちの倍ぐらいやってんだよ。すごいな。すごいよね、そう考えるとね。へえ。なかなか会社が続くっていうこと自体難しいのに。そうですよね。すごいなと思いますよね。はい、いろんなことにチャレンジしてるんだと思います。そうですね。はい。ということで続きましていきましょう。シンサムさん。シンサムさん。はい。その前に多分ラビデビさんがさっきスパチャをいただいたと思うんですけど。あ、本当ですか。はい。コメントがわかんないです。喋ってる時にね。はい。ラビデビさん、中の人昨日はいろいろありがとうございました。本店は楽しくて閉店まで長居してしまいました。ありがとうございます。本当ですよ。もうずっといましたよ。あ、そうなんですね。半日ぐらい。本当ですよって迷惑する。ずっといました。でもラビデビさんだけじゃないんですよ。合わせてケンジ関谷さんとかもずっと。ああ、なるほどなるほど。みんなでこう。でも最後の頃かな。はい。関谷さんとかも一緒に話しながら。なるほどなるほど。そうだったんですね。まあでもね、何よりも遠くから来てもらって。そうですよ。愛知から来てくれたね。遠いところが来てくれてよかったですよ。だってね、横浜でセミナー受けてそのまま宇都宮来て。ね。そうそれでその横浜の写真を選んであげて、その中から一番いい3つを4つワイドにして持って帰ってもらったんですけど。そうなんですか。はい。写真展とかやんの？写真展やんないです。やんないんだ今回は。やんないんですってラビデビさん。もしやる場合は送ってくださいねって言ったんです。そうなんですね。はい。まああとはラビデビさんがうちでその一人で個展開くのありなんでしょ。そうですね。ラビデビさん展。ラビデビさん展。別にそれラビデビさん展じゃなくていいでしょ。でなんかラビデビさんじゃないですね。デビラビさん。どうでもいいんじゃないですか。そこはそんな広げる話じゃない。名刺もらってびっくりしました。逆ですよって言ったら、いやいつものが逆なんですよってね。はい。さあじゃあ写真いきましょう。ね。はい。こちらのね、お話じゃない写真なんですけど、はい。ね、これはもう多分有名な足利フラワーパークじゃないですか。ね。で、こういう風にやっぱりね、大藤がこうわーっと広がってる時ってなんかこう。下から上にこう見上げて撮るとかねいうのもありだし、なんかまあいろんな撮り方ありますけれども、あとは逆にどれか一つの房にピント合わせて周りを前ぼけしたり後ろをぼかしたりとかっていう風に、すると思うんですけれども、
この写真でいうともうこの富士全体で見せる感じ、これが何とも言えないです。そしてちょうどこの富士のこの下のところがこう円を描くようにね、この真ん中のところがこう高くなってるんですよ。で両端が低いんです。なんかそうするとこの下の部分これだけ空間を狭くすることによってここの盛り上がりっていうのがよりこう強調して分かりやすいんですよ。そうするとなんかこの人のね、量感だったりとかもありますけども、この不思議とこの奥行きが出るわけです。この手前から奥の、この感じすごくなかなかここね見つけたらこの構図で撮るかもしれないですけど、これ見つけるまでが大変だなと思いました。これすごいですよ。この大富士って広角で撮りたくなるんですよね。そうなんですよ。あまりにすごいから、はいはい、量感もバーってブワーってあるから、はい、太い幹とか入れながらね、そう撮りたくなるんだけど、これ多分広角までいかないですもんね。そうですね、標準でしょうね、きっとね。から35ミリか多分そんなもんですよね、パッと見た目ですけど、それでこんだけの奥行きが出るってすごいですよね。すごいですよね。すごいね。これはすごいね。ね、これ初めて見ました、こういう構図。なるほどね、これ面白いですね。はい。で一番手前じゃなくてやっぱり手前からだいたい3分の1ぐらいのところにピントを合わせるんですね。そうですね。上の場合でも一緒なんですね。そうですね、上の場合でも一緒ですね。そうなんですね。なんか下のやつをバーンって広がってるときは手前から3分の1ってまあ決まってるって言ったら変ですけど、あるじゃないですか。そうですね。上の場合でもやっぱり同じぐらいなんですね。そうですね、上でも一緒ですね。そうすると奥行きが出る。はい、ちょうどこう前ボケが強すぎず後ろのボケが強すぎずっていうことですね。はい。これはちょっと初めての僕初めて見た富士の撮り方でした。僕も初めてでした。はい。ということで、シンサムさん、はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。さあ、続きましてはヒロさん。はい。はい、大戸先生、中の人、こんばんは。はい、こんばんは。はい、ごめんなさい。はい。僕が龍角散舐めないとダメだ。そうですね。いっぱいありますから。令和の最初は登山に行った時の登山道での一言。登山みんないいですよね。なんかこう今本当にこの令和のファーストショット見てて本当になんか今楽しいです。なんかみんなのこう私生活を見れてるわけじゃないですけど、いろんな過ごし方があるなって僕本当にこのテーマを募集して感じました。ちょうど連休だったしね。そうですね。ゴールデンウィーク中ですからね。そういうのもあるんかもしれない。そうですね。確かにみんないろんなところね、長い連休だから足伸ばせましたよね。でその中でね、ヒロさんは登山に行ったと。ね。やっぱり連休はね、せっかく長い休みの時はせっかくですからどっか出かけた方がいいですよ。そうですね。もったいないですもん。家でね、YouTube 見てないでね、出かけた方がいいですよ。別に家じゃなくても YouTube 見えますからね。そうですね。スマホというものがありますから。そうか持ち出せますからね。パソコンじゃないですからね。外でも見れますから。だから連休の時はね、ぜひ皆さん出かけた方がいいですよ。そうですよ。こう大自然をね感じたりとか、都会に遊びに行ったり、いろいろ皆さん過ごし方がありますけど、でも何をしててもいいんですけど、それに欠かせないのはやっぱ写真なんですよ。皆さん。ね、その思い出過ごした日々を写真に残すっていうのがやっぱりこの写真からも感じ取れるわけですよ。これ8分の1ってなんですかね。8分の8になると頂上なんですかね。頂上かどうかわかんないですけどね、ある目的地に着くんじゃないですか。なるほど。とある目的地に、夢が現実に変わる場所とか多分たどり着けるんじゃないですか。なるほど。そういう場所に行っちゃうわけですね。危ないですね。一か八かですね。なんで？だってその8分の8に行った時には、でどうな夢が現実になるわけですよ。夢が現実。8分の8のところに行ったら3回願い事を言うと、夢が現実になる。なるほど。夢が叶うんですよ。それはプラス思考の夢だったらいいですけど、マイナス思考の夢だったらそれはね危ない場所になっちゃいますからね。いろいろ捉え方ありますからね。夢は夢でもどんな夢かにもよりますね。夢が現実になるんだからさ。そうですね。それは嬉しいですね。欲求が満たされるわけじゃないですよ。なるほど。夢が現実になる。なるほどなるほど。そういうことか。前向きな言い方でしょ。そうですね。欲求が満たされるだけだったら危ない方向があるかもしれない。そうですね。確かに。夢が叶う場所ってことですね。そうですね。はい。8分の8で。8分の8で夢が叶うと。そうですよ。8分の8を横にしてごらんなさいよ。無限大ですよ。なるほど。今ちょっといいこと言ったぜみたいなね目でこっち見てきたんですよ。そんなこと言ってないで早く写真見ましょう。ね。はい。自分がそらしてる時はね。このね、この8分の1と書いてあるこの標識も看板もそうですけども、この奥に広がるこの道ね、登山に行くと、こういうね道を通っていくわけじゃないですか。で、もうねだいぶこう新緑が綺麗な時期でね、緑がすごく青々しいじゃないですか。もうみずみずしくていいですね。で、こういうふうに
光が強いです。確かにゴールデンウィーク結構ね天気良かったですからね、この光が日差しが強くてね、いつも音先生が言うこういう風にね反射する葉っぱのところはこうやって丸ぼっけになるわけですよ。葉っぱと葉っぱの間から漏れる光だって丸ぼっけになるわけです。なんかこういう爽快な爽やかなね、まだちょっと涼しい感じ、日陰に入ると涼しくて気持ちいいな、山って空気おいしいなっていうのがこの写真からすごくにじみ出てるんですよ。ね、丸太の大きさがそれを感じます。そうですね。そんなでかくボーンって入ってるわけでもなく、はいはい。まあ、小さなのがポツポツってある感じが、はい、その涼しさを感じる。そうですね、はい、いい写真ですね。いい写真ですね。はい。ということで広瀬さん、はい、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。新緑の写真ですね。はい。まあ、大戸先生は7月に新緑を取り行きましたけどね。そうですね。まあ大体5月ですよ普通に、ちょっと遅めでしたね。はい、ということで続きまして、シルビアさん。シルビアさん。はい。お、今回はどこでストロボ使ったのかな。さあこちらの作品ですけども、詐欺、詐欺ですね、これはきっとね。いやーなんかこう野生な感じでいいじゃないですか。なんかほらこういう風になんかそのね、あくまでもね、まあ、予想ですけど、これは例えば家の近所で散歩してる時にカメラを持って散歩してる時にたまたまこういうシチュエーションに出くわしたんだよって言っても全然おかしくないぐらいのシチュエーションでね。でもまあっていうのもこういうふうに周りがね雑草があってきっとね、人がこう手入れしてないような、場所なのかなとも思いますよ。でやっぱりこう詐欺って足が長くて体が大きいから存在感ありますよね。でなんかすごく品があるんですよ、詐欺って。こうなんだろう、こういうところのね、なんだろうな、毛がすごいさらっとしてる感じとね、この凛としてる感じ、どんと構えてる感じっていうのがすごく良くて、で背景がちょうどこう日陰でね暗く落ちてるので、この詐欺のこのフォルムだったり色っていうのがすごくはっきりと出てます。でなんかこの凛としたこの品がある感じがなんかこの後ろのこのイチョウの葉っぱみたいなのがこういう風にね下に下がってる感じもまたなんかこうすごく品を演出してる感じがあっていいかなと。いやイチョウじゃないでしょこれ。違う、これなんですか？イチョウって銀杏みたいなやつだ。そうだなんていうのこういうやつ。わかりました。これイチョウじゃないよ、これモミジね。モミジですよ。モミジかカエデか多分どっちかですよね。なんで笑ってんだろうと思って。びっくりしたと思って。堂々とイチョウって言ってから。そうですね。こんな低いイチョウの木ないですよね。失礼しました。多分モミジで。モミジですね、これはね。はい。さすがですね。はい。白い被写体の裏にちゃんと濃い色を持ってくるっていうのがね。そうですね。はい。スローボなくても上手ですね。使ってないですかね。まあ動物が使ってないか。いや多分使ってないですよね。はい。使ったら逃げていっちゃいますからね。はい。ほらコメント書いてありますもん。私も普通の写真も撮るのですよって書いてあった。そうなんですね。まあ安心しましたよ、シルビアさん。安心しました。はいということで、シルビアさん。はい、シルビアさん。はい、ありがとうございました。さあ続きましては緑虫さん。緑虫さん。はい、2回目の投稿です。ありがとうございます。令和のファーストジョー落葉です。落葉、なるほど。いやいいですね。無加工ですって。無加工、 iPhone じゃないですよね。いやすごいな。なんかね本当にこういう風にやっぱこう太陽と落ち着きますよね。だって不思議じゃないですか。太陽ってね天に昇ってる時はすごくもうカンカンに照らしてくれるのに、なんかこうやって水平線に近づくにつれてすごくこの太陽の光の強さっていうのは弱まっていくんですよ。で色が濃くなるんですよね。こんなになんかこう不思議で、なんかこう、神秘的でなんかこういう風に幻想性が出るってすごくいいですよね。でなんかこれがまた令和のファーストショットだからいいんですよ。なんか別に日の出だけがめでたいわけじゃないじゃないですか。これで太陽が落ちる時だって幻想的ですごく素敵じゃないですか。こういうのをね令和にも撮るね、それを撮れる多分ねこれ海の近くに住んでらっしゃるんですかね。なんかこういうのをなんかまあ身近な車体でも見慣れてる場所かもしれないけど、そういうところをきちんと残せる、ね、そしてこの手前のこの波が立ってるところがいいじゃないですか。穏やか、奥は穏やかだけど手前の波がこう、ね、3つこの大きく立ってることが、それが写真を目を引かせる一番のポイントだと僕は思います。なので構図もしっかりしてますしタイミングもすごい良かったです。なのでそういうところがあるのでこの全体のまとまりが非常にあっていいのかなと思います。無加工でこんだけのグラデーション出すのってなかなかですよね。なかなかですよね。まあ、なかなか綺麗な時だったのかもしれないけど、それでもなかなかの露出決定とかも含めてね、いいですよね。いいですよね。手前がシルエットで落ちてるのもそうですね。
はいいい仕上がりでした。はいということで緑虫さん、はい緑虫さん2回目の投稿ですからね。はいさすがにもう3回目どうなっちゃってんだか3回目もっとすごいのもっとすごい出てきますからね。のがもうねあんまりハードル上げないでくださいねはいということで緑虫さん、はいありがとうございました。ありがとうございましたさあ続きましては加藤さん、加藤さん加藤くんかなきっと。あとそうですねはいということで、令和のファーストフードはリバーサルフィルムでした。おおなるほどさすがですね相変わらずやってますね、ねいやーこのねリバーサルで、ね、撮影をしているということで、かなりね、この写真の中の、会長の幅というのは非常に広いなと思います。日陰のところはきちんとね潰れずになってます、ハイライトのところもちゃんと雲の輪郭が出てるんですよ。やっぱりリバーサルってすごいですよね。撮ってすぐにこれが出るっていうのがやっぱりすごいで会長もすごくいいんですけども、このやっぱ建物を撮るっていう時って、この建築写真みたいなもののジャンルなわけですよ。そうすると建物のフォルムってどういうところから狙ったらいいのかって難しいわけです。でこんなに大きいビルだからどの角度からいいかなって結構ぐるぐるしてると大変なわけですよ。でもねこれはこの一番手前のねこの角のところを手前に持ってくることによってこのね、一番の広い面とこの側面のところとこれ両方ね一枚に、収めることができました。で、それをまずこのフォルムを生かすでもそうなんですけども、手前のこのね建物、ね、を入れることによってこの奥のビルの、ね、壮大さっていうのがよりこう強調されるわけです。そして全面ガラス張りだからそこにこの映り込むこの雲ね、シンメトリーではないですけど、ね、空にも雲があって映り込む雲があってなんかすごくこういう対比がすごく面白いなと思うような一枚でした。はいいいブルー出てんなと思ったらコニカミノルタの新美100ですって。まだあるんですか？多分もうないでしょ。今売ってないですよね。そうですよね。コニカのやつね。なんか新美って青綺麗でしたもんね。そうですね。懐かしい。新美ってめっちゃ懐かしいですね。僕多分小学生ぐらいの時のフィルムですよ。そんなの？多分。俺まだ最近のような気がする。いや全然なんか最後の僕買ったのが冷凍してた記憶あります。冷蔵じゃなくて冷凍でした。僕冷凍だったんだ。そうもうずっと残したいの冷凍にしようと思って。俺冷凍には入れたことないわ。あ、そうなんですか。であんまり変わんないかもしれないですけどね。でも消費期限使用期限過ぎちゃうとなんか冷凍にした方がいいかなって勝手になんか勝手に思ってた。勝手に思ってました。なんかさ冷凍にしちゃうとさフィルムにつゆがつきそうで怖くない？解凍するときに。その時僕そこから一回冷蔵庫に入れてで徐々に常温にしていくっていう。してましたね。それは知らなかったわ。いやだから冷蔵庫から出すのも怖かったからね俺。あ、そうなんですか。もうつゆついたんじゃないかと思って。でも僕も使う前の日の夜に冷蔵庫から出して一晩置いとくんですよ。外気にさらしておくんですよ。で次の日朝それを持っていくっていうのは必ずやってます。その時にこのフィルムケースこれいっぱいある中から明日どれ使おうって選ぶのがめちゃめちゃ楽しみでした。すっごい楽しみだって今思い出しちゃって今。なんでフィルムケース選ぶ？いやフィルムケースとかフィルムをストックしとく、富士カラーが出した茶色いのがあったんですよね。であれにいろんな僕銘柄入れていくんですよ。いろんな銘柄入れてもパッケージから全部フィルムケースからも出してでこう裸で入れとくんです。そこに付箋紙で使用期限を全部書いておくんですよ。ああそうなんだ。でそれで早い順から使いたいんだけど、でも明日はねお花取るから、ちょっと鮮やかなベルビア系がいいかなとか、なんかねそういう選びをするのがすっごい楽しかった。それは楽しかったですね。すごい楽しい。フィルムの楽しさでしたね。選ぶ楽しさ。楽しかったな頃。すごい楽しかった。でも今でもフィルムシミュレーションとかありますけどね。ありますからね。でもあれとはまた違うんですよね。逆に言うとそれが一枚一枚できるようになってる。そうなんですよね。すごい時代ですよ。でもさあったよね。ベルビア入れててさ、ベルビア入れてるんだけど、今なんかちょっとこれすげえポートレート今撮りたいとか。そうなんですよ。これじゃダメなんだよっていう。でも巻き戻しちゃったらもう入れられないしなとかあるんですよ。いやー懐かしいな。はい、大人のカメラ部さん、大戸先生、先週末からありがとうございました。お疲れのビール代ということでね、スパチャいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。ね、大人のカメラ部さんはね、篠拓さん、ほおずき市、そして飛行機にもお客さんとして来てくれてね、もう本当に飛行機の方でもね、ちょっと若干少しだけスタッフとして働いてもらっちゃいましたけど、はい、それ宣伝してますからね、もうね。懐かしいですね。フィルムの話ね。懐かしい、超懐かしい。最近こんな話全然しなかったね。そうですよね。花火撮ってると、いいところでフィルムなくなるんですよ。今ってなくなっちゃったっていう。
あれね悔しかったな懐かしい。今逆にそれがないから、ないから、どんどん取れますけどね。そうなんですよ。いや懐かしいな。はいということで、加藤君の加藤さん、はい作品からフィルムの話で盛り上がりました、そうです。だいぶ広がっちゃいましたねリバーサルの保管の仕方ね。はいはいということでじゃあ続きまして、はいボンちゃんさん。はい、ボンちゃんさん、はい入りましょう。4回目の配信です。はい、ありがとうございまます。す。令和のファーストショット、はい、シュールなんですけどタイトルは、農家の落とし物と。なるほど、面白い。農家の落とし物ね。なるほどね。なんかそういうものにやっぱこう着眼できるこのね、この視点っていうのが僕すごく面白いと思います。だってあと道端に特にね田舎に住んでる人なんていうのは変な話こういうのっていっぱいはないですけど、そんなに目につくものでもないですよ。なんならこういうところって車で走っちゃうし、でもそういうところにこの稲がね植えるはずだったものがこういうところに落ちてた、ね、それを農家さんの落とし物だっていうふうにタイトルをつけることが、すごくこのね優しさとか、あとはもう着眼点っていうのがすごいなって僕普通に感心しました。でなんかそれをこうなんだろうな、作品的にもっと暗くしたりとかもっと明るくしたりとかっていうんじゃなくて、多分単焦点ですね、この社会史の深さは。深さ、ね、浅さね。浅さね。で、そうするとね、この背景もこのね長い道を背景に入れることでなんかすごくこの奥行きが出てます。ね、このずっとこのね長い道のりを軽トラとかね、なんかで運んでる時にポロッと落ちたのかななんていうようなイメージもできますし、何よりもねここに着眼した、ね、手前のこの空間の取り方もいいじゃないですか、ね、もうここしかピントが合ってないっていうのが本当に見せてるのはこれだけっていうのがね1枚で分かるので、いや非常にいい作品なんじゃないでしょうか。いいっすよね。この本当に社会振動の浅さが良くて、はい、今普通田んぼの横道ってこういうアスファルト舗装されてるじゃないですか、はい、だけどなんか田んぼの横道って砂利道とか土道であってほしいっていう、そうですね、なんとなくのその思いというか、はい、勝手な思いがあるじゃないですか、でこれ社会振動浅くすることによってアスファルト感が出てない、これ面白いですよね、これわざとぼかすことによってなんかちょっと砂利感をイメージできます、そうですね、面白かった。そういうとこいいなと思いました。ということで、ボンちゃんさん、ボンちゃんさん、ありがとうございました。ありがとうございました。普通にね、踏むかまたいで行っちゃいそうな場所ですけど、そうなんですよ。ね、そこにカメラ向けるってなるほどなと思いますよね。はい、ということで続きましてノアさん、はい、久しぶりの投稿です。はい、ありがとうございます。京都の、これ下鴨神社って言えばいいんですかね、です。その後読み方が分かんないんでです。なるほど、わかりました。これはやぶさめですね。なるほど。いやすごい迫力じゃないですか。やぶさめってものこれ。やぶさめ。流れるなんとか。そうですね。じゃあやぶさめ。これやぶさめですね。はい。ね、いやすごいな。もうこれね、本当やぶさめってね撮るの難しいんですよ。なんかまず位置取りが難しい。初めてやぶさめ撮ろうとした時ってなんかこの的のところの近く、もっとね近くにいれば取れるのかなって思いましたけど、そうすると全然取れないです。であんまり距離離れちゃうと望遠が必要だったりとかもするし、で結構やぶさめって必ずしもこの矢がここに当たるわけじゃないし、ね、命中しなかったり、このね矢が離れた時にシャッターを押すとそのタイミングがね難しいから全然この的返しに移らなかったりとか結構難しいんですよ。で、このねお馬さんもその馬によってねスピードが違かったりするし、でもこれ結構多分速いですね。こんだけねそんなかき上げてお尻こんなに持ち上がってるっていうことは結構速い。でそれをきちんとこの1枚に収められたっていうのもすごいし、やぶさめのいいところってなんかこうよくわかんないですけど、これ背景後ろこの前後に必ずこうやって見てる人がいいんですよ。でこの人がどうだったろうってこうやってこう覗き込むような感じで見るのが僕すごい好きです。でそれをきちんとね抑えられる構図で、撮影されているので、もう本当にこのね1枚の中のこのまとまりと動きとねこの緊迫感っていうのが1枚から伝わって面白いなと思いました。やぶさめで僕撮ったことないんですけど、よくお客さんの写真とかも見ますけど、絶対撮れないっていう自信ある。そう、ね、難しいんですよ。本当難しい。本当に、言うように本当に弓を放たれたタイミングと、その本当に覗いてる人ね、これちょっと後だとかぶっちゃうしさ、そうなんですよ。撮れないんだよね。一瞬ですから本当に、撮れる気がしない。撮れる気がしないシリーズでね。そうですね。
僕もこれ取れる気がしないシリーズです僕も難しかったです。多分早々に諦めちゃう系のやつそうですね僕はね難しい。我慢できない頃なんでそうですね。一発でダメだったらもうダメだって。あもうダメだこれはいはいということで、はいノアさんノアさん。はい久しぶりの投稿ですごい作品いただきましたねはい。はいということでありがとうございました、ありがとうございまさて続きましてはきなこさんした。おきなこさん。はい、令和のファーストショットは、はい。これなんていうんだ千里川の土手へえ。千里川でいいんですかねわかんないすごいな。な息子さんが同じ趣味なんだって飛行機を撮るのが好きなの飛か。行機を撮るまでが同じ趣味なのか、はあカメラが同じ趣味なのかなるほど。は飛行機が好きなのか。うんまあそれのどれかですねきっとね。うんはあすごいな。じゃあこれ撮ってるのが息子さんってことかな。かもしれないし全く知らない人かもしれないし、だとしたら息子さん結構大きいですね。へえすごいな。そこまでは書いてないですねなるほど。はいいやーちょうどねこういうところから飛行機見たばっかなんでなんかすごく親近感というかねでも僕行った時はこんな晴れてなかったんですよ。曇りだったんでこれめちゃくちゃ羨ましいです。確かにこの太陽に飛行機が被る瞬間ってめちゃめちゃずるいですね。飛行機からこういう風にね工場がバーッとこう出る感じもすごくいい。でこのね飛行機の周りには雲がないのにその飛行機の周りというかそのねもっとこのね離れたところに雲が包まれてるっていうのがこれずるいな。すごいですよねこれすごいよいいタイミングすぎるでしょなんかいろいろあれですよねなんか助けられてるって言ったら変ですけどそうですよ恵まれてるというか、ねでこの周りの人みんなこれ写真撮ってるんですよこれ、うん携帯撮ったりカメラ持ったりしてすごいですね。なんかこういう統一感はもう素敵。もう僕大好きですこういうの。僕も撮りたいこの飛行機のねこれ行ってみたいですこの千里川。でちょっとシルエット寄りなんだけど、ちゃんとね機体が見えてるのが、ね、そうなんですよ。下のところはちゃんとね明るくなってるんですよね、それも確かにすごいわ。露出もすごいですねねあきなこさん映ってるのは息子ですっておこれが息子さんなんだこれが別に噂のみたいな感じですけど全然ねなんか漂うイケメン集がね絶対そうですよね、思いました。これ絶対このカメラの構え方はイケメンなんですよあとこの体のこのフォルムと、ね、あとなんかこの時期なのに長袖着て腕まくるのは大体イケメンですからどういうことなんかなんていうんですかね大体イケメンなんですよ。ちょっと暑いけどなんかやっぱりファッション重視なんですよね、長袖着てちょっと腕まくるんですよこうやってかへっこいいね絶対でこれ単発でしょもう絶対これイケメンだわ。僕だって長袖ですよいやでも腕まくってないじゃないですか。うまくないね、はい日焼けしちゃうからそうですよね、はい違いますからこれは腕まくって絶対かっこいいわ羨ましいな音先生やったらそのね腕毛がとかいじられちゃうんだからはいということできなこさん、いい合格いただきましたね。いただきました。すごいね何飛行機を取りに行くのに広角持っていくっていう勇気がすごいよね。そうですよね。で逆にこれだったら広角じゃなきゃ入んないのかもしれないですね。そうですね、うんこの感じだとそうですはいね。すごいわ。はい。はい、ということできなこさん、はいきなこさんはいありがとうございました。はい、ありがとうございまし。た。いいねこうやって息子さんと一緒に出かけるとかね。ね、同じ趣味っていいっすよね。羨ましいですよね。はいということで続きましてはうま P7 さん、はい、うまぴーセブンさん。はい大戸先生中の人お疲れ様です。ありがとうございます。はい息子のサッカあら。ー、はい、令和の最初の練習風景です。あらすごいサッカーの練習中にこんなに水まいてんですね。スプリンクラーですってよあ芝生の。なるほど。スプリンクラーがあるところでサッカーやってきんですか。もう目とかに入ったら大変ですよね。走りながら目にこう邪魔されそうですけど顔とかかかったらわーってなりません。大丈夫ですよサッカーやってるぐらいなんだから運動神経いいんですよ。関係ないですね。まあ雨でもやりますからねサッカーは。ヒュンヒュンって言ってもいや避けられるんですか避けられる。足も忙しくてこう上半身も忙しいんですね。いろいろこう鍛えられちゃうそうな感じですけど。そりゃそうっすよ。なるほどサッカーやってるんですから。なるほどね。ねえサッカーやってる人若干バカにしてますよね今ね。バカにはしてないです。バカにしてないですか、はいしてないですかね。いやでもいいですね、はいなんかこういうふうにこのもう初夏ですよ。もう雰囲気がもうねもうなんていうの、ノースリーブで、ね、水がこんだけ待って強い日差しが当たってそしてね確かにサッカーですね。この足元見るとねアディダスの靴下ね青ですよね。でこのサッカーのシューズ履いてねで嬉しそうにこの走り回るお子さんねでこの表情がいいです。なんか真剣というよりかはまだこう表情が柔らかいんです。だからまあ多分こっちにねお父さんお母さんがいたりなんかお友達がいたりしてね一緒にこう
遊んでるというかね、何かこうコミュニケーション取ってるところなんだろうなというふうにも思いますけれども、なんかこの雰囲気がものすごくねいいですよね。で、この左手がねこう前に行ってることで多分若干ちょっとね一生懸命走ってるのかなとかね、でもなんかこういうふうに水が当たることでこのね初夏夏らしさっていうのも表現されているいい一枚を選んだなというふうに思いました。漂う将来のイケメン集です。そうですね、絶対この子もイケメンになりますね。大戸先生の幼少期こんなんじゃないですもん。同じくサッカーやってましたけどいや将来あれですよ、ヒーローインタビューっていうのサッカーもどうなんですかね、野球のイメージですけどね、ヒーローインタビューって。でもあんまりインタビュー受けてるの、見ないですね。いや試合終わったらインタビューやってるじゃない。でもなんかあのシュートはね、みんなが応援してくれたねお金でね入ったようなもんですねって言ってるじゃん誰の真似ですかサッカーの選手すごいそういう感じじゃない。すごいねいっぱい言うじゃん。そうですね、大戸先生がいっぱい言ってますけど本当に大戸先生はねどんだけ俺動画でカットしてるか本当にねの数でさ。そうですね。で話の途中でカットしてきて怒られるんだからコメントで確かに俺のせいじゃねえんだけどなと思見にくいって怒られちゃうんでね、コメントでね。でもねの数がすごくてもうねしか残んないのよ大戸先生の動画見てるとね。確かに動画編集したらもう大戸先生夢に出てきそうですよねそこまではなんないですか。そこまではなってないですよ。でも根が頭に残っちゃうんですね。なるほど。大戸先生でも逆に根をカットするだけだからまだ楽なんですよ。根をカットするだけで大体もう仕上がっちゃうんで。友代さんの方が大変なんですよ。なんでですか。ずっと取りっぱなしで行って帰ってくるじゃん。そっか。いる部分いらない部分選択するとこから始まるんで。なるほど。そっからで全部テロップ入れて。そうもともと15分から、長くて30分ぐらいの。そうですね。30分ないか20分ぐらいか。長くても20分ですね。根と空白とをカットするぐらいでできちゃうんで。なるほど。編集は楽ですよ。なるほど。ありがとうございます。いや褒めたわけじゃないですよ。いや編集楽な方がいいじゃないですか。いやね言わなければもっと楽だ。でもノーカットでいけますか。すごいんだからねの数がもうサッカー選手かってぐらい。またディスってん今度逆に何でしたっけ、友代の開封動画みたいな感じでね以外の部分をカットするっていうのをやってみましょうか。ねしか残らない。そうそれ面白いかもしれないですね。ねってすごいね結局何の動画か分かんないっていう。そう確かにそれ面白いですね。面白くないわ。俺が見てみたいです。俺だけでいいです。自分だけしか面白くないです。はいということでちょっとすみません話それちゃいました。はいということで今 P7 さん。今 P7 さん。はいありがとうございました。ありがとうございました。せっかく早く始まったのに余談無駄話が多すぎて結局ダメだな。ダメ。すみません焦りが足んないんだな。何焦ってんの？焦ってますよ。今日はもう10時に終わりにするってさ。そうなの？別にいいじゃんそんな急がなくても。さあ続きまして亀吉さんでございますと。お先生中の人お疲れ様です。ありがとうございます。令和のファーストショットは横浜の里山ガーデンで撮った1枚です。辛口でよろしくお願いします。辛口。これネモフィラですかね。これすごいよね。質感すごくね。質感がすごくない？質感すごいですよね。かなりこう近くに寄って撮影してるんかなと思いますけど、ねかなりマクロなのかな。結構距離は近いんだけども背景のボケが強いので、単焦点もしくはマクロレンズ系かなというふうに思います。で、これだけやっぱり近づいて撮影するとここのね、渋谷のところもそうですけどもこの、お花のさっき中の人が言ったようなこの質感というのは、この花びらのこのグラデーションだったりこの、花びらの模様なんかもしっかりと見ることができますよね。そしてこの背景のあるこの緑、この葉っぱのところでも、光が当たっているところと、暗いところとちゃんと陰影がある、この1枚の中に陰影があるのもすごく僕はこの中でも、印象的な写真かなとも思います。で、そんなに案件ないんですけど、ちょっと上げるとしたらですよ、じゃあいきますか。辛口お願いしますって言ってますからね。辛口いきますか。じゃあではないですね。じゃあ一つですね。一つだな。上げるとしたらちょっとまず一つ目は細かいところなんですが、この左側の花びら、これねもったいないです。これなんで入れたんですか。ちょこっとだけ。そうですよ。こんなの入れちゃダメですよ。ここカットします。
これはトリミングです。左側をカットします。そして、上側、その分成り行きで上をカットしてください。多分、そんなにね大きい範囲じゃないので、上部分も本当に少しだけだと思います。この部分は、若干ね切れるぐらいだったらそんなに影響はないので、まずはこの左側を優先して切ってあげるっていうのが一つで、それからここで1、2、3大きく、4輪ぐらいありますよね。ここをもう少し目立たせたいんですよ。なんかちょっとこの1輪だけがぴょこっと出てて向こう向いてるから、向こうのねここの空間も空いてるので、そんなに問題ないかとも思いますけども、これを縦位置で撮ってみてください。こういう時なんでかって言ったら、この手前の大きい花びらがあって、この奥のところにピント合わせるわけですよね。で横位置だとこの前ボケってちょっとうるさいんです。なので縦で撮ることによって下側のところを前ボケ、中心前後をこのピント合わせたお花、その少し後ろにこのね陰影がある葉っぱ、背景にはこういう丸ボケが入るっていうのをしてあげるともっと印象変わりますから、トリミングだとちょっとこれは窮屈になっちゃいますんで、こういうような条件で撮影するときには縦でもぜひね撮ったものを、出してみてください。なるほど、はい。逆に縦にすることによってこれの寂しさがなくなるっていうのもありますし ね、はい、いいかもしれないですね。はい、ということで、はい、もし縦のものがあったら、はいはい、見てみてください、はい、もしくはなかったら今度は縦も撮ってみる、はい、そうです。横と縦縦は両方、必ずね撮ってみてください。やってみてください、はい、ということで、上吉さん、はい、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。さあ、続きましては、ミスター RS さん、はい、ミスター RS さん、はい、令和のファーストショット、5月1日、8時40分頃、何を考えたのか EOS-R を出してワンカット。なるほどね。でも確かにね、こうミラーレスだからこうパッとね取り出して撮れる撮影できるカメラだなというふうに思いますよね。でなんかね、本当ミスター RS さんのお子さん可愛い顔してるんですよね。ねでなんかね、漂うイケメン集。そうなんですよ。またね、イケメンしか出てこないですね。イケメンしか出てこないですね。なんかそこに必ず大戸先生が映ってるっていうのはちょっとなんか嫌ですけどね。比較対象がね、本当に大戸先生はもしかしたら小さい時はイケメンになるかもしれないと思われてましたよ、きっと。何？なかった今。何もなかったよね。何もないです。今開始やろうかなと思って、思っていたところなので、さあこちらですけれどもね、いやこれはね朝のこの爽やかさがね出てるじゃないですか。この大きいねソファーに座って、後ろからこのね朝の光が漏れ込んでますよね。爽やかですよ。でまだこれ部屋着パジャマなわけですよね。その中にねタブレットかな、携帯かな、スマホかなをねこういじってるっていうのがすごくねこう真剣な感じで、やっぱりこの顔のところにも陰影がつくのがものすごくいいですね。この爽やかな光が入ってきた顔の光と、向こう側の部屋はまだね、ここが明るいとね日陰になりますから、この顔が、ちゃんと陰影ができてることね、これで一つのね僕はもうポートレートになるわけじゃないですかね。でもう背景がもうねもうお部屋ですよ。もうザ部屋ね、もういろんなものが置かれてますよ。でなんかこういうのが生活感があっていいじゃないですか。これもね作品性もありますけどもね、こういうお部屋に住んでいた、こういう幼少期だったっていう、もうここに記録性なんかも入ってくるわけです。なのでこのね自然光、朝日をねうまく生かしたいい、令和のファーストショットだったんじゃないかなというような一枚でした。いい光ですよね。いい光ですよ。なんかちょっとねオーバー気味に撮りたくなるけど、いい露出ですよね。そう、ちょうどよかったですこれ。外からなんていうんだ、こういうの差し込む光、差し込む光いいですね。こういうの撮りたいですよね。ということで、ミスター RS さん、ありがとうございました。ありがとうございました。さあ続きましては、秘密のあっこさん、龍角さんいただきましたからね。龍角さんいただきましたね。あっこさんありがとうございますね。まだ大丈夫ですからね。娘さんですよ。娘とディズニーランドへ行った時の娘のモナミンを撮った写真、ファーストショットですって。それはモナミンさん撮りたくなるわ。こんなさ美女の娘がいたらね、もう可愛いんだ。可愛いんだよ。可愛いの。でも妊娠してるはずなんだよね。そうですね。妊娠してるのによく行ったなって感じですけどね。確かに妊娠初期で本当にこっちがドキドキしたよ。大丈夫って確かに。アトラクションとか乗らなければねいいんですよ。いやでも結構歩きますから。広いですからね。確かに最初は安静にしてないとね、安定期入るまではねよくないですから。いやでもね本当に
そうモナミンさんはねもう瞳が大きいの、でもう直接話しても絶対に目をずっと合わせてくれるんですよ、もうこっちも目が離せなくてはいはいって本当吸い込まれちゃいそうな、もうねモナミンの可愛さ本当にねなんで呼び捨てしてんだよ仲いいんでそう本当にねもうモナミンさんまた遊び来てね本当にねいやー後でねディズニー一緒に行ってもいいかもしれないですね、誰と？モナミンと大戸先生が？大戸先生いや行かなくていいだろそれは俺もこの写真撮りたいもんだって自分が撮りたいだけでしょ。撮りたい。俺こうやってダッフィーとシェリー・メイだっけねこれ抱っこしてるモナミンさん撮りに来たいわ俺もね。でモナミンさんは多分この映画をしてくんないですけど、大戸先生と一緒じゃん。あーそっか。秘密のアッコさんと一緒だからもっと色気のある顔出しするってことですか？えどうした今日どうした今日なんかちょっとあれじゃないの、ちょっとずれてんじゃないの？ずれてるかもしれない今日ねちょっと疲れてんすよ今日はちょっと疲れが、はい、今日珍しく昼間仕事しちゃったんで本当ですよ、ねだから逆にね本当にお母さんだから見せる、そうですねこう自然な笑顔なわけですよね、確かにね確かにね。でもいいじゃないですかこうやってね、なんかもうディズニーでねもうこう入ってすぐなわけですよ、ね、入ってすぐでもう写真を撮りたくなる、ね、もうこんだけ大きいぬいぐるみを抱えてもう写真を撮りたくなるぐらい2人とも気持ちが高まっている様子が見えるわけです。そしてね令和最初に、ね、ディズニーに行ったやっぱりそれだけ好きなわけですよ、ね、親子で行く仲がいいじゃないですか、ね、もうシンデレラ城の前で撮るのをもう待ちきれなかったわけですよ。なのでなんかそういう楽しみだった、すごくこの場所が好き、ねっていうのがすごくねこの写真の素敵なこの親子関係のすごくね仲がいい感じがねよく分かってくるな、伝わるなという風な一枚でした、はいはいはい、ということで秘密のアッコさん、はいはい、ありがとうございました。はい、ありがとうございましたね。もう俺お母さんに怒られちゃうよね、あんまり言ってるとね来てくんなくなっちゃうよね、はい、もう大戸先生のとこ行っちゃダメだよまあお母さん必ずついてくるんで、はい、大丈夫ですから悪いことはしないんだ。悪いことしない。はいということで続きまして、花の目よもぎさん、はい令和の最初は雨で写真が撮れず2日は午前中晴れたので散歩に行きましたと、なるほど。でそこで撮った写真ですという。フィルムですかねこれね、この色の青さ。そうですね、日付入ってますもんね、はい、ここにミノルタのアルファ 507SI、 あらすごい年代物なの持ってますね。あと 50mm の 2.8 マクロ、あら50の 2.8 マクロね、あれミノルタの、はい、あれいいですよね。太田先生持ってたんですよ。僕も持ってましたよ。初めて買ったマクロがそれであれは良かったね。独特な色出ましたよね。そう独特、ね、独特だし、なんかミノルタのレンズのデザインもまた独特で、そうですね、なんかこうスクリューみたいな溝が掘ったんですよね。あったかも。そうなんかそうあれがもうかっこよくて。でもそれまだ新しい方じゃないですか。そうなんですか。新しい方なんだ。古いのはスクリューじゃなかった。じゃないんですね。本当にかっこよくて、質感とかすごい光沢のあるねレンズがもうかっこよくて、なんかもう今日別に自分の話しかしてないですね、はい、しかも古い話ばっかり、ね、自分の思い出に浸るっていうね。でもそういう風にね、なんか写真の力ってすごいです。なんかこう人の写真全然自分の思い出じゃない写真見ただけだって自分の過去に振り返れんですから、それがやっぱ写真の面白さだと思いますよ、でこれはフィルムで撮影しているのですごく淡い感じが出ていていいですよね。そこに、この蜂が飛んでるわけです。この蜂がしっかりと写し、ね、出しているというような、ね、こういうまず空間の表現、それからこの、ね松の木、このいいバランスです。ちょうどこの蜂がいるところはくぼんでるわけですよ、ねそれぞれのこのね、自由なフォルムというか、ね、でこのフォルムの中にこの奥にはね建物の屋根がちょうど入ってるわけです。本当になんかこうねお家の庭先でね、撮影したっていうのが感じられますけども、なんかそれがパッと撮ったっていうよりかはもうこの中からすごく作品性を感じて、後ろのこの富士のねお花の色が自然な感じですごく色合い的にも優しくてなんか落ち着く写真だなと思いました、はい、でこんだけ浅い社会振動の中に蜂がバッチリ入ったってのがすごいよね。すごいですね、待ってたのか、はいすごい高速でピピって合わせたのか、どっちかですよね。すごい高速で合わせられないレンズですからねあとフィルムだからね、練習でバババってやるっていうのもそうですね、だいぶ勇気いりますからね、はい、そうですよ、はい、
これ多分でも撮った時はなんか気持ちよかったです気よね。持ちいいでしょうねこれは。はい、あでもあれかフィルムだから撮った時はまだわかんないんだ。撮れてっかなそうです撮れてっかなね。その現像した後ですね、おーっていうのはね。それもはい懐かしいね。そうですねフィルムが帰ってきた時のね。そうなんですよ。よかった撮れてたーそうっていうね。待ってる間、うんね、いやー楽しみだったな。あれはあれで面白かった。面白かったですね。うんはいということで、はい花のよもぎさん、はいはいありがとうございました。ありがとうございました。で最近結構またねフィルム使う方増えてきましたからね。増えましたね。本当にブームですよ。はい。はいということで続きましてはあきらさん。はいはい。お題は令和のワンショット。ということで平成最後は、結構意識した1枚でしたが令和最初は全く無意識で撮りましたと。朝から雨模様だったんで、雨の日の、撮影をしましたよっていう。なるほど、はいねいややっぱりねこの令和になった頃ってね確かにこのバラが見頃なところが多かったですからねバラを被写体に撮るっていいですよね。バラって僕すごく好きです。だってこんなに幾重にもなってる花びらのお花があってないじゃないですか。もうバラだけですよ。そしてバラの花って雨上がり撮っても美しいんですよ。こうやって水弾くじゃないですか、ねで水弾いたって、ね、花びらがいっぱいあるからいろんなところに水滴がつくわけですよ。それがまたフォトジェニックなんですよね。それがこのやっぱ1枚ね見ただけでもものすごく感じますね。そうするとこの、ね、赤ってまた難しいんですよね。写真撮るとき、ね、色がこうぼやっとこう色がにじんじゃうんですよ。飽和しちゃうんです。でもそういうこともなくポイントはアンダーに撮ることがポイントなんですけど、きちんとアンダーに撮影することによって色が飽和せずきちんと出ました。そして色が飽和しないように出してるからこの水滴も綺麗に透明感が出て映りました。背景が暗いから背景が暗く落ちてこの花びらが立体的に見えました。もう全てがもうパーフェクトなんですよ、もうどこも指摘するところないぐらいいい写真ですよ、はい本当に、はい本当に、ね、本当にいい写真ねぴったりだよね。は本当に赤って難しいんだけどね。そうですね、はい、これはもうすごい露出の決定がすごいと。そうですよね、マニュアルで合わせたのかな。もうそうかもしれないですね。三脚でも使って、いいね。雫の数もちょうどいいね。はい、そして秘密なっこさん、はい、山奥からの視聴中につきお先に失礼させていただきます開始ありがとうございました MQ、ね、どこにいいんですかね。どこにいいんですかねあんまりモナミいじったから怒っちゃったんですかねうちのモナミよ。そう山奥だからうちはどこ行ってんすか山奥って。でも電波通じるところなんですね。そうですね。はい。ということであきらさん。はい、あきらさん。はい、秘密なこさんもありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、あきらさんも投稿ありがとうございました。あ、レンズがすごかった。サイズのマクロプラナー60ミリの 2.8 ですよ。すごいな。やっぱ写りがいいな。すごく素敵。なるほど。はい。はい、ということで続きましては辰夫伊藤さんです。はい。いやふすま絵と嫁です。なるほどね。もう奥さんのポーズがだんだん上手くなってきてんだよな。本当に。で、なんかだんだんその撮影をしてる距離も近くなってきてる気がするんですよ。本当だ。なんか春頃はちょっと離れて確かにちょっと撮ってた気がするんですよ。ちょっと距離感あったよね。ありましたよね。なんか今回はもうだいぶこう近づいて、もう目の前でドドーンとね、いいじゃないですか。あこさん上高地にいます。上高地何やってんすか？星取ってんすかね。すげえとこにいるね。上高地か。ね、なんか美味しいのあるのかな上高地。なんで食べ物の話なんだ。さあこちらのね、作品ですけれども。この襖絵まあすごいですよね。すごいねこれね。めちゃめちゃこのもう色使いというか、この一個一個の模様とかすごく素敵ですよ。でまあやっぱりね辰巳堂さんすごいですよね。もうどんなに美しいものがあってもそこの前に必ず奥さん入れるじゃないですか。で奥さん入れても奥さん負けないんですよ。ね、これ芸術品美術品の前と一緒に撮影したりね、お花とかね植物と一緒に撮影しても必ず奥さんがすごく映えるわけですよ。で本当になんかこうポージングがお任せなのかね、旦那さんが言ってるのかわかんないですけど。本当にこういう美しいものと一緒に撮ってもらえる奥さんも絶対幸せだし、こういう写真を
ね、取らせてもらえる旦那さんも絶対幸せだと思います。本当にこのね仲の良さが まずここでよくね見えますし、あとはこういう風に襖絵とかね、こういう美術品をいかに撮るかって難しいわけです。そのまま撮っちゃうと複写になっちゃうんでね、綺麗なものをそのまま撮ったら綺麗なんです。でもそこに自分なりのワンポイントをこういう風に入れるっていうのがやっぱりねその人の持ち味だなと思う一枚ですよね。これもし達夫父さんがここに座ってって言ったとしたら光の見つけ方もやっぱりうまいですよね。確かにこっちからね、ちょっと光も入ってますしね、はい、それがまた効いてるんですよね。そうですね、なるほどな。いい柔らかい光になって、だから多分一方向じゃないんだと思うんですけどね、こっち側からも多分明るさ入ってきてる感じしますもんね。そうっすよね、そんなにこう明暗の差がないので、光当ててますね、きっとね。だからもしかしたら明るい部屋なんかもしれないですけどね、いいですね、いい光の場所見つけましたよ。いい光の場所見つけましたよ。柔らかい。ということで、達夫江藤さん、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。なんか奥さんの表情の作り方も上手くなってきてる。そうなんですよね。そうなんかねぎこちなくないんですよ。もうまんざらでもない感じでね、本当に上手。だんだん教育してるってことですかね。そうですね。教育してるんですよね。達夫江藤さんが。そうですよ。写真の腕も上がり、モデルさんはモデルのモデル力も上がりね、メリットじゃないですか。はい。ということで、続きましては、工藤伊代子さん。はい。でいいんかな。はい。すごい写真来ましたけどね。すごい。はい。さっきのアオサギですかね。同じアオサギかな。まあアオサギはアオサギです。まあね同じそうはい種類がね同じってことですけど。アオサギが木に止まっていたところを撮ったので回信お願いしますと。なるほど。手前側は暗く奥側が明るかったのが印象的でした。本当にそれがよく伝わります。やっぱり手前側暗いですよね。だからこの手前の葉っぱのところはね結構暗いんですよ。暗いんだけれどもこの奥のこのサギのところにははっきりと光が当たってるし、なんならこのね目のところこの鋭い目じゃないですか。もうここがねはっきりと見えてるわけですよ。ね多分向こう向いてる風だけど多分こっち向いてるのかなとかも思うしね、まあでも。要するにカメラ目線なわけですよ。しっかりとこの眼差しを感じますね。でちょうどいいところに本当にいましたよね。この隙間です。葉っぱと葉っぱの間からこうね見える世界ね、後ろ姿だけども後ろ姿だけだったらちょっとね寂しいけれども、ちょうど左側を向いてるからこの顔がはっきり見える。そしてこの背景の丸ボケだったり空のブルーっていうのがなんかアオサギとこのブルーのねこのコントラストのね、まあ同じブルーがね揃ったっていうのもまた一つ面白さがあるかなというふうに思います。はい。なんかこんだけ明暗の差があると、アオサギもなんか黒く潰れちゃいそうな感じするけど、そうですね。ちゃんと顔出てるんですね。そうですね。これすごいですよね。すごいですね。400ミリだって。100、400の400ミリ望遠端で撮ってる。そこそこ離れてるわけですね。はい。すごいね。このボケ方面白いね。面白いですね。いいボケ出ましたよ。ちょっとドーナツ状になってる感じ。そうですね。このレンズこういう風にボケるんですね。なるほど、本当だ。ミラーレンズみたい。ね。はい。まあ多分葉っぱの光り方がもしかしたらそうだったかもしれないですけどね。なるほどなるほど。まあそこら辺詳しくは分かんないですけど。はい。はい。ということで工藤伊代子さん。はい。すごい作品見せていただきました。できました。はい。はい。ということでありがとうございました。ありがとうございました。さあ続きましてはポンタロウさん。ポンタロウさん。はい。令和のファーストショットはこちらでございます。いやいいスナップですね。なんかこういう風に歩道の信号を見上げるってなんかいいですよね。でしかもねやっぱりこの青の渡れの時撮るっていうのがすごく前向きですね。なんか人が歩くところね、止まってるところじゃなくて歩くところね、なんかこのブルーとそれからなんかこういう風にねこの銀行のこの看板がこうちょうど中央にこう引っ張られるようなこのパースの感じっていうのがすごく面白いしね、ど真ん中にドーンとねこの電池を、入れることですごく印象的です。背景のビルは暗く落ちてるのでこういうふうにこう街明かりじゃないな、こういうふうに信号の光がね、すごく印象的になってくるのでいいですよね。でこの上の標識のところは大胆に切っちゃってるね、それがまたすごくこの中央の信号に目線をね引かせるいいモノクロだな。なんかこれモノクロの人もかっこいいかなと思うような一枚でした。そうですね、確かにねモノクロ合いそうですよね。はい、絶対かっこいいですよこれ。背景はもっと暗く落ちるので、これがグレーになってね、はい、いいと思います。はい。じゃあぜひモノクロに仕上げたものを、はい、やってみてください。ということでポンタロウさん、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。さあ、続きましてジャック・ノベニティさん、はい、そのモノクロですね。お、来ましたね。正確にはファーストショットじゃないんだけどファースト作品ということで。なるほど、いいんですよ。はい。
あらいいモノクロ来ましたね。どこの街ですか、こんなにいい街あるんですね。すごいね。すごい。これなんか何がいいかって言ったら、もちろんこのねカーブミラーがこれ古びた感じもいいですけども、ここの映り込んでるこの道路のこの質感、これ砂利なのかな、なんか今みたいにこう綺麗に舗装された道じゃないんですよ。これがなんかもう最近撮ったっていうよりかは本当は昭和にね自分がこう小さい頃に撮影したかのようなタイムスリップしたかのようなこの写真。なんか古いアスファルトみたいなね。本当に昔のコンクリートって言えばいいんですか。傷んだ感じの。そうそうですよ。でこの、ミラーにこの落書きされてるっていうのもなかなか今ミラーに落書きされてるところも少ないですよ、ね、こういうのもね含めてすごくこの年代を感じるなというふうに思います。なんかそれがね、その古びた感じがモノクロだから本当にその当時に撮ったかのような、写真がね、写真だなというふうに思います、はい。すごいね、はい、どこで撮ったんだろうね。これ知りたいですね、ここでスナップしたいです。意外と残ってないんでね、ありそうにないんですよ。このアスファルトのこのはげちゃった感じっていう。そうですね、ないんですよね。いや面白いな。すごい。はい。ということで、そうか、こっちの柵がこれ映ってんか。そうですね。そういうことか。はい。なんだろうこれどうなってんだろうと思ったけど。で自分はギリギリ映らない。ギリギリ映らないんですよね。はい。でもちょこっとここに映ってるの。そっちにね。なるほど、本当だ。ミラーの中のミラーの中のミラーに。なるほど。ミラーの中のミラー。ジャックのミニティさんってこんな感じなんですね。いや、わかるのこれ。全然わかんないでしょこれ。ジャックのミニティさん、これ顔バレしちゃいますよこれ。全然バレないでしょこれ。むしろ切れてるでしょこれ、顔のとこがちょうど。すごいな。はい。ということでジャックのミニティさん。はい。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。もしかしたら自撮りだったのかもしれないですね。そうかもしれないね。本当はだいぶ遠回しな自撮りですね。はい、じゃあ続きましてキリンさん。はい、キリンさん。はい、キリンさんのファーストショットはセレクトカラー。セレクトカラー。はい。ね、この写真ね、キリンさんねプリントしてくれたんですよ、オート先生プリントで。本当ですか。もう面白いな。もうねセレクトカラーみたいなね。みたいなねというかセレクトカラーですね。セレクトカラーですね。で撮ってでこれ面白いなと思ったんですよ。やっぱこう風船って確かに鮮やかで、それだけを色抽出して、他をモノクロにするっていうのはこういう発想あんのかって僕何気なく焼きながらこれ真似しようと思ったやつですね。でも黄色ってさ結構多くない？それ以外にも街中とか、確かに意外と道あふれてますね。例えばこの写真でもなんだっけ、麦わら帽って黄色が反応しなかったのかな。確かにそうですね。でうまくいったのか自分であれじゃないですか、やったんじゃないですか。ここだけ残してそれ以外もモノクロに。めんどくさいね。だいぶですよね。相当めんどくさいですね。でも逆に黄色だけレイヤー貼るからそういうことか。そんな難しくないかもしれないですね。そういうことね。なるほどなるほど。はいね。いやでもね、それにしてもこの発想といいね、いいですよ。でなんか本当にこれ面白いのはこの黄色の風船を持ってる。でそれが色抽出されてるからそこにまず目がいく。でこの黄色い風船を眺めてる女の子なんですよ。なんかこの眺めてる感じが本当にこのね風船に思い入れがあるかのような、すごくね、この写真から感じるなと思います。で後ろのこの壁のところもなんかちょっと新しいよりかはちょっと古びた感じでなんかちょっと汚れがあるっていうのが、このね写真から表現されてるのでいいモノクロとね、セレクトカラーになってるなというふうに思う一枚でした。はい。でもこれモノクロにしなかったら逆にその後ろのタイルの汚れがもしかしたら目立たないかもしれないですね。そうですね。で逆に邪魔になっちゃうような、あれなんかもしれないですけど、モノクロにしたことによっていい風合いになってますよね。そうですね。はい。面白いのいただきました。面白いのいただきました。はい。ということでキリンさん。キリンさん。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。本当だ、書いてあった。初めての里亀プリントです。そうなんですよ。本当にねいい写真ありがたいっすよね。ありがたいっすよ。みんな遠くから出してくれるんですもん。本当にね。キリンさんは送ってきてくれたのデータを。そうです。データ送っていただいて、はい。で仕上がりを送ってあげて。そうです。なるほどなるほど。その時はやっぱりオート先生プリントで。もちろんです。仕上げたわけですね。仕上げました。頑張って何回もね焼き直してこのねモノクロの黒を締めて出すのが結構難しいんですよ。それも何回も焼き直しました。モニターとまた出てきた色が違かったりとか。そうなんですよ。しかもほらカラーもあってモノクロなんです背景が、これ難しかったですよキリンさん。すごい大変だったんですから。でもね本当にいいの仕上がったので僕は納得しましたけどね。はい。満を持して送ってあげてください。本当ですよ。本当に時間かけましたからね。めちゃめちゃかけましたからマジでね。はい、ということで、じゃあ続きましては池さん。池さん。はい。ゴールデンウィークの合間に仕事帰りに撮影しました。はい。1枚でございます。なるほど。
いやいいじゃないですか。こう仕事帰りにスナップできるっていい環境ですよね。なんかね別に僕らもスナップ仕事帰りにスナップで、しようと思えばできますけど、やっぱり車だとこうまっすぐ家帰っちゃったらもう終わっちゃうんですよね。そうですね、細かいところに目いかないですからね、車運転してるとね。そうね、で僕も車乗っちゃうと自分の YouTube しか見ないんで、やっぱりこう見過ごしちゃう時がねあるわけですよ。車乗りながら見るのは気をつけた方がいいよ。危ないから。見るっていうかね、もう音を聞いてるわけですけどね、ちゃんと車のスピーカーに通して流してますから僕の YouTube の声をねねって言ってるの。ねねあははははって笑ってねねあねねあたまに信号止まってる時、ここで歩道の時にたくさん人が歩いたり自転車乗ってる人に音漏れてねえかなってすごい恥ずかしい時あります。そうラジオにしては笑いすぎだろうって時がねあるんで、それを聞いてまた自分はって笑ってるでしょ。一緒につられて笑っちゃうんで、ね、同じ声で、そうすると自転車乗ってるおばちゃんとかと目が合うんですよね。漏れてますね。漏れてますね。間違いなく漏れてます。ね。さあということでね、はいこちらの作品ですけども、仕事帰りにスナップをするというまずそこがすごく、単純に羨ましいなと思ったからこういう話したんですけど、ね、で何よりもこの雨上がりのこの路面が湿った感じ、ね、そしてこの向こう側のこのね、お店というのはもう白飛びしてますけども、でもねこの下のところにはきちんと色が出てるんですよ。ね、色が出てることによって手前の映り込みには色がある、ね、背景のお店の、ね、ガラスには一色、なんかこれが不思議なんですよ、ね、これやっぱ映り込みで手前のところは暗いから、ね、そこに色がちゃんと表現される。そしてここにねまばらに落ちるこのね葉っぱっていうのがすごくこのねシャドウのところに色を添えてくれているのですごく印象的。そして後ろのこの車も動きがあってね生と動があってすごく、ね、印象的な写真に仕上がったんじゃないかなと思います。はい、いいっすね、この時期はこのリフレクションが取れるからね。そうなんですよ、いいっすよね。はい、このリフレクションの大元を切っちゃったって結構大胆ですよね。確かにそうですね。ここを生かすためにこっちも映したらいいじゃないですか。はいはいマウスで申し訳ないんですけど。そうですね。でもこれでも切っちゃったことによってなんかうまくまとまってるっていうね、勇気あるあれですよね。そうなんですよね。どっちもやりたくなりますよね。片方捨てるって勇気素晴らしいですね。すごいですね。ということで池さん、はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。さあ続きましては中村慎吾さん。はい、中村慎吾さん。はい、中村慎吾さんは2枚いただいてますね。で2枚見ていただきましょうか。一応はい絞りきれなかったってことでね、こっちが1枚なんですね。で2枚目がこちらでございます。なるほど、こちら行きましょう。東京ジャーミーですね。東京ジャーニージャーニーじゃジャーミーでしょ。ジャーミー、なんですかそれ。東京ジャーミーってムスクモスクどっち？モスクは多分あれですね、国かなんかですね。じゃあムスク、はい、イスラム教か何かの教会みたいながある。どこだっけ、渋谷かどっかにあるんですよ。へえ、普通に入れるんですか？渋谷だっけな、あそこわかんないな。へえ。にあるんですよ。東京ジャーミー。東京ジャーミー。入れるんですかって入ってるじゃんだって。まあそうです。いやそういう宗派の方なのかなと思って。ああ、なるほどなるほど。いや多分違うと思います。違うと思いますって知らないですけど、彼のこと僕はこの人のこと知らないですけど、多分違うんじゃないかな。すごいっすね。へえ、これはすげえわ。モスクだって。モスク。ムスクじゃなくてモスクだって。モスクなんだ。モスクでいいんです。そうなの？だってモスカって国なかったないか。モスクワそれモスクワでしょ国じゃなくてそれ言ってんのそうだ、モスクワでした省略しちゃってるんですね。本当だよ。確かにムスクはおかしいよね。メガーってやつでしょ。メガーって。それムンクじゃないですか。違うムスカでしょムンクはでしょうな。映ってない一生懸命やりましたけど映ってないんですよ。ほら同じ反応してる人いるよ本当だ。関谷さんだった。さすがだな。中村慎吾さん無料で誰でも入れますって。一回ね行ってみたいなと思ったんですけどね。そうなんだ。キミさん、息子は香水でしょ。確かにね。香水ですね。その匂いだなと思ったんですけど、そこから来てんのかと思って僕。
なるほどえなんで今水飲んだの急に。いやもうなんかもう喉がカラカラになっちゃってるねえ。さあでこちらの先にね行きますけども、いやーまずねこのいいモノクロですよ。これ全体的にねこの建物が多分白いんでしょうね。すごくねこの景観というか周りがもうごちゃごちゃしてないすごく広々とした空間をこれをあえて横で撮る。多分この進行方向神様が多分いらっしゃるのはこっちの左側になると思うんで、なんかそこをこうね正面から撮影するっていうような撮り方を普通は多分するんだろうなと思いますけど、それのあえてこの柱と柱のこの空間だけを撮るっていう、これまさに面白い。でこの地面のところが手前から奥にこういう風にラインになってるわけですよ。これをなんかすごく活かしてるなという風に思いました。縦構図で撮影することでこの柱もねドーンと構えてる感じも出ますけども、このね下のこの地面のラインが奥行きをねすごく演出してるなと。それからこのねモノクロ比較的柔らかいモノクロで撮影することでねこのちゃんと白をね綺麗に出て、この奥の窓ガラスからの自然光の光も柔らかく出てね、この家このちょうどねこの人じゃねえな、こっちの何かあるんですかね、この影がぐわっと伸びていくことでなんかすごく一枚が印象的に仕上がった写真じゃないかなというふうに思いました。多分右が入り口とかなんじゃないですか。でそこの自然光が開いてんかもしれない、そっかから差してんかもしれないですね、確かに。いや全然僕その宗教的なことは全然わかんないですけど、だから多分右側から入ってきて、はい、左側がきっと神様なんそうですね。そこにお祈りしてる人がねいらっしゃるんいですかね。るのかな、そのモスクも神様的なものいるのかな。神様じゃないんですかね。どういう考えなんですかね。わかんない。でもアラーがそれわかんないです。全然わかんないです。全然わかんないですよね、はい、まあとりあえずあれですよ、今アラジン上映中ってことですよ。全然関係ないです。全然関係ないですよ。アラジンは上映中ですけど、実写版アラジン上映中ってことです。なんかすごいなんだっけ主演のアラジンがかっこいいとかって言ってますけど、はいはい、これ見てないからわかんないですけど、俺がやってます同じだと思います。はい、まあ似たような顔してるよね。似たような顔してるから。アラジンなら俺いけますよ。演じれますから。そのままいけるね。そのままいきます。メイクとか必要なしに、はい、絨毯乗ればもう大丈夫です。そうだからそのアラジンとか見てても思うけど、なんだろう、宗教的なことはわからないけど、なんかこういうイスラム教の様式美というかさ、はいはい、はあるよね、撮ってみたいと思うよね。なるほど、だからもう部分拡大でもいいから撮ってみたい。そうですね。このまま天井にカメラ向けたらどうなってんだろうとかも思う。そうですね。だってこういうところってやっぱ造形が綺麗ですもん、一個一個が。本当ですよね。ね、だどこを狙っても絶対綺麗な写真っていうかね撮れるし、面白いと思います。そう行ってみたいと思う。行ってみたいですね。なるほど。でこの正面のこれはちょうどシンメトリーになってる。そうですよね。なるほど。まあ自由に入れるんじゃね、いいですね。行ってみたいですね。ぜひね。はい。大戸先生のじゃあツアーで。ツアーなんですね。なんですか。ここだけ行くツアー。ここだけ他も回りますけどね。どっか行くときに校庭の中に入れてね。現地集合現地解散の。ここ集合で。ここだけっていう。怒られそうですね。でっかい声でわーって言われて怒られるんでしょ。そうですね。警備員来ますよ。はいということで中村慎吾さん、ありがとうございました。ありがとうございました。さあ続きましては秋広さん。秋広さん。はい。セントラルパークだって。お。ニューヨークの。やらいいっすね。セントラルパーク。いやー。これなんか僕どこで見たんだろう。直接見たのかな。これ中の人初めて見ました。僕は初めて見ましたよ。これなんだっけ。いやまあお店来た時に見せてくれたのか。すごい見覚えあるなと思って。なるほど。中村慎吾さんが全然大丈夫ですってあっちこっちで撮れるみたいですよ。あ、そうなんですか。へえ、いいな。本当にそんなね。ああ、なるほど。メッカの方向に向かって祈ってる。なるほど。じゃあそのメッカの方向にちょうどその入ってすぐ正面が見えるように建物も作られてるってことですね。多分そうなんでしょうね。はあ、なるほどね。すごいな。なるほど。すごいね。はい。じゃあこちらのね作品いきましょうか。はい。ね、セントラルパークね、いいじゃないですか。ね、でもなんですかね、なんかこの後ろ姿が日本人に見えるんですよ。ね。でもこの朝のね、多分朝なんでしょうね。まあこの太陽の光がすごく清々しいね。このまあ緑が綺麗じゃないですか。この芝生もね、青々とした緑、そして、ここからね太陽が差し込むことね、かなり絞ってるんだと思います。工場も綺麗に出て、この木のね幹と幹の間からペッとこう差し込む。そうするとね強い光が差し込んでるんで、この木のねシルエットだったり人の影がわーっと伸びたりとか、でも若干この手前の人の足とかねこの体がぶれてるんですよ。そうすると
この中に動きがあったり青々しさが残ったりね、この中から1枚からすごくねすがすがしい感じで、この子供がきっとね散歩が楽しいんだろうな、はしゃいでる感じ、なんかいろんな子供のはしゃぎ声、ね、鳥のさえずりみたいな音まで聞こえてきそうないい写真だなと思いますね。はい。なんか影にすごい目いくよね。そうですね。影がすごく綺麗。ね。いいな。はい。日本でもなんか同じようなところがあればね。そうですね。真似してみたくなりますよね。はい。影を中心に撮ってみるっていうのね。はい。やってみたくなりますね。はい。ということで秋広さん。秋広さん。はい。ありがとうございました。ありがとうございました。とちゃん喉イガイガしてきた。喉がイガイガそろそろしてきましたね。龍角さんに手を伸ばしましたね。はい、ということでじゃあ続きましてはあゆみちゃんさんです。令和初日15時頃地元の神社に御朱印をいただきに参りましたが、長蛇の列で断念と、1枚目はご婦人にピントを合わせたつもりが手前の灯籠にあって、多分ここからにあってしまいましたと、失敗作ですと言ってますね。2枚目は何も言ってないですね。コメントはないです。よろしくお願いいたします。はい、じゃあ1枚目いきますか。1枚目、はい、せっかくコメントもいただいてますし、はいね。2枚目はきっとあれか、コメント欄に来てるのかな、あるかな。なかった、なかった。ないですか。はい、じゃあこちらですけれどもね、いやこの写真ね、確かにこれだけ並んでると、確かに令和になってめでたいですから、皆さんご朱印もらいきますよね。でその様子を伺いに来たこのね地元のおばあちゃんなんでしょうかね。でここでねこの旗から眺めてるわけですよ。でそれを写真撮ろうと思ったんだけども、手前の灯籠にピントが合っちゃったとね。はい、スパチャいただきましたぐんちゃんさん、今日の音先生のテンションがおかしいですが音先生中の人お疲れ様です M 級ということでスパチャいただきました。ありがとうございますね。テンションがおかしいんですね。音先生はね非常に疲れておりますね。はい、撮影ツアーがちょっと続いたからね。そうなんですよ、もう3連休ずっと続いて、ね、もう最後の締めでね総会審ということでね、もう僕が全てをここに置いてこようと。そうです、全てをここに置いてこようと、もう僕はここで 100% 絞り切って、明日仕事休みたいです、ね。でも明日仕事ですだから 100% 絞り切れないんです、ね。いやいや寝れば大丈夫ですよ。今日は3時間じゃ足んないな。寝れば今日もっと寝ますね。今日は早く寝させてください。はい、じゃあもう今日はこの辺で終わりにしますか。いやいや最後まで行きましたよ今やっと折り返しですから結局。本当ですか。やっと折り返しですよ。やっぱり1時間半ですということであと1時間半やったら3時間なわけですよ。12時です。はい、もうよくわかんないです、ね。宣伝やっても12時、宣伝やんなくても12時無駄話が多いってことだね。はい、さあね、こちらの作品ですけどもね、まずねおばあちゃんとその列ね、でもこの灯籠に合わせることによってなんかそのおばあちゃんのところがボケが柔らかくなってるんですよ。で別にそれが気持ち悪くないんです。なんかそれがすごくこっちの人がいるところっていうのが幻想の世界、なんかこの建物にピントを合わせることでこの人たちっていうのがピントをはっきり合わせないことでなんかすごく想像だったり僕、ね、自分の中イメージの世界のかのようなことを演出してくれる、ね。なのでなんかこういう失敗かもしれないけど、ピントが写真の中に来ていてあまりにもおかしくない場所だと思うので、それは全然問題ないし、逆に僕はこの写真面白いなと思いますけどね。なんかスナップ的な写真だったらばさっきの写真、この写真と2枚目の写真ともう1枚このお寺の中での写真がもう1枚あったら十分組写真になると、組写真で3枚1組でいける面白くなるかなと思いましたけどね。はい、最近はあれですよね、昔はさ、ピントがここに来てないとっていうのがあったけどさ、最近もアウトフォーカスっていう考え方があるじゃない。そうなんですよ。ピントがどこにも合ってなくても逆にそれが幻想的なイメージの、になってればありなんですよね。すごい時代ですよ。で逆に時代もそうだけどさ、この場面って確かにでもそういう場面でもあるよね。そうですね。逆に、人がいるからって言い方も変だけどさ、それも含めて、その御朱印並んでる列とそれを見てるおばあちゃんとっていうのをイメージにするっていう意味でアウトフォーカスにしちゃうっていう。そうですね。ありですよね。ありです。全然ありです。だからもうピントが合ってるところトリミングでガーンって切っちゃってもいいんだよ。そこまでやりすぎですけどね。それぐらい思い切ってもいいってことですね。そうですね。はい。っていう時代なんで。はい。ぜひいろんな感性をね、広げてくださいということです。はい、ということであゆみちゃんさん。はい、あゆみちゃんさん。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、そしてジュンマックスさん、リポビタンデーで元気出してくださいとねスパチャいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。でも大戸先生はリポデーじゃなくてね、もっと低いやつ飲んでますからね。なんですか。これね、オイスタープラス。
オイスタープラス飲んでますから。オイスタープラス代オイスタープラスのいっぱい粒入ってるやつ2万ちょっとしますんで、皆さんそれぐらいのスパチャくれてもいいんですけどね。誰もくれないですよそんなのね。はい。ということで続きまして杉さん。杉さん。はい行きましょう。ということでカナダに住んでるんですってお。で写真を送れって言われて友達に送った1枚なんですって。ああそういうことか。そうカナダに住んでるんですよ杉さんが。でどんな街中なんだとそう送ってみろよって言われた。杉さんカナダに住んでるんですよ。はい。メイプルさんとかじゃなくて杉さんなんですよ。なんでメイプルさんなの？いやカナダって言ったらメイプル。まあそうですけど、そっちか。ここにもメイプルさんいらっしゃるんで。ああそういうこと？そうそのメイプルさん言ってんかなと思って、名指しじゃねえと思って。そういうことじゃないです。なるほどなるほど。はい。はい。でカナダっぽいでしょうか。適当にシャッターを押したので全く工夫していませんが返信お願いしますということです。なるほど。ねえ。いやでもねなんていうんだろうな海外にいてもやっぱり日本人だったらやっぱ令和ってすごく記念すべきもので、ね、カナダにいたらカナダ人には別に令和なんて別に大した、ね、関係もないことですよ。まあ言語変わったっていうのはもしかしたら世界的なニュースになってるのかもしれないですけど、でもその中で、このねカナダの街をね一枚に撮ったと。でこの中ですごく不思議なのがカナダって人がこんなにいない場所があるんだって思いました。なんか多分結構な街中なんでしょうけどね。でもねすごくね、人の気配がないんだけどもなんかすごい景観が綺麗です。なんか椅子もねすごくスタイリッシュでなんか椅子が置いてあるところがちゃんと一段高くなってるっていうのがなんかすごくこの街のデザイン性とかねそういうのがよく考えられてるなとかとも思いますし、それをちゃんと斜めからね、ちょうどこのね角から撮影することでこのね奥行きだったりとかなんかそういうこの縦構造の中にすごく収まりがいいなっていうふうに思いました。はい。奥行きが出るとこを選んでよく撮りましたよね。そうですよ。なんかね送ってって言われてる割には、ね友達の送る写真の割にはだいぶちゃんと考えて、ベンチもそうだし、はい、この並木もね、はい、ちゃんと連続してるんで、奥行きが出るんで、はい、いいとこ撮ってますよね。そうですよね、本当にちゃんとしっかりしてます。はい、はい、適当にシャッター押したらしいです。でもいや適当なわけないな絶対考えてるよ。ちゃんと染み込んでるってことですね。そうですよ。はい。普段ね頑張ってんですね。はい。ということで杉さん。はい杉さん。はいありがとうございました。はいありがとうございました。さあ続きましては小木蔵さん。はい小木蔵さん。はい、令和のファーストショットで、ゴールデンウィーク仕事が忙しかったんですって。お疲れ様です。で撮影できなかったので、令和初は5月の8日ポピーハッピースクエア。なんかそう楽しい場所ですね。ポピーハッピースクエア。はいポピーハッピースクエア。いいな。ポピーハッピースクエア。楽しくなる名前ね。埼玉にあるみたいです。そうなんだ。はい。絶対行きたい。ポピーハッピースクエア。覚えました。はい。で曇り空だったのは残念ですけどって。曇天の時の撮影のことなどあったら教えてくださいっていうコメント付きでいただきました。はい。ねえ。これだけポピーが一面にバーッと咲いてるとやっぱ絵になりますよね。そしてね、でほらこのね狙うポピーがすごくいいんですよ。なんかポピーってもっと真っ赤な一色なね感じのしますけども、なんかこういうふうに花びらにグラデーションがあったり、このピンクのねポピーなんてのすごく可愛らしいじゃないですか。でまだこのね空間のところにこれすごく味があって品があるなと思ったのは、この真ん中のところにちょうどねこのねつぼみがパカッと割れたこれを入れてることがすごくね僕素敵だなと思いました。でそれがねまだつぼみがあるところを、真ん中に持ってくることでまだまだこれから未来が明るいよっていうのがこれからね本当にポピーハッピーですよね。これがすごくここに映し出されてるわけですよ。でこの奥にこの橋があるのもまたね印象的ですね。すごい高いところにね橋があるからこういう人工物のフォルム感と、このポピーがある。そしてその向こうまでポピーが咲いてるかのようなこの奥行き感っていうのがいいかなと。で、曇りの時にはねやっぱり晴れてればこれぐらい空入れていいんですよ。で曇ってる時ってやっぱりどうしても空はどんよりします。一色です。なので白くなっちゃうしね。白くなっちゃいます。なのでこのね橋の上ぐらいでいいです。もうこのぐらいで上はギリギリ切っちゃっていいんですよ。その分下いっぱい入れてあげてください。でこれはもう少し立ってもいいですね。しゃがんでるんだったら立ってこの下のところこの、お花のところたくさん入れてあげてください。なるべく空は切ることっていうのが、ポピーじゃなくて、曇りの時の撮影のポイントかなと思います。なるほど。ちょっと俯瞰気味にとそうですね。そうすると花畑の奥行きがぐーって入るから。そうですね。そういう分で稼ぐって言ったらいいんですけど。そうですね。空間を埋めてあげてください。っていうアドバイスいただきました。ということで小木戸さん。はい小木戸さん。ありがとうございました。はいありがとうございました。でもこの色好きですけどね。
これいい色ですよね、なんかあんまり見ないポピーのこの色。消えた。はいはいはい、じゃあ続きまして、はい佐々木由美さん。佐々木由美さん。はーい。おお、これが佐々木由美さんですか。佐々木由美さんなんじゃないですか。なんか随分佐々木由美さんは絶対僕佐々木由美さんはド S だと思うんですよ。あ、でも私の中の別の人格だって言ってますよ。別の人格、はい、もしかしたらこっちの人はド S なんかもしれない。はあ、じゃあ撮ってる方がド S なんかもしれないけど、撮られてる方はド M かもしれない。なるほどね。佐々木由美さんはね絶対僕変わってると思うんですよ。でもねこの変わり者っていうのが別にそのなんか批判してるとかそういうんじゃなくて、やっぱりこういう写真にそういう自分を出せるっていうのは本当に僕素敵なことだと思います。なんかその変わってるっていうのは人と違う感性を持ってるっていう意味なんですよ。でやっぱり多分人と同じのが嫌だとか、なんかこうちょっとこう人と違うところを自分は見つけたりしたいっていうような多分ことって絶対あると思うんですよね。でやっぱそれをなんかこうセルフポートレート的にその影を取ってあげる。で、多分これ周辺光を落として真ん中のところ背景にして自分の影を目立たせる。でなんかすごいなんかほらもうかっこいいっすよね。多分佐々木美さんってちょっと長身なんですね。でこのなんかこう絶対こうかっこいいと思います。なんかこうワイルドではっていう言葉がいいか分かんないですけど、こう首を曲げて、ね、肘をこうやって曲げてることでちゃんとこの体の中のこのラインとか、ね、肘のラインがあることですごくこのねかっこよさっていうのが演出されてます。でなんかこう手に持ってんですね。なんかねここにねこうぶら下がってる感じもあります。でこれをなんか多分これ海の砂浜ですかね。で砂浜みたいなところで撮影してるのが、ね、どこなんですかね。それ俺も気になった。すごいこの背景がもう影はもう形になってるから、はい、おおいいポーズしたねっていうのがまず1個あるじゃないですか、はい、でもこれどこにできた影なのかっていうのがそうなんですよね。すごい気になって、でも不思議。これ何土なのかな、なんなのかなね、土か砂か壁なのか、壁じゃないか、こういう砂壁みたいなのもねありますもんね、もうこういうのがなんかこう水か風によって削られたようなちょっとひびなんかもしれないですよね、こういうところで撮るっていうねのがすごく素敵な、まずは令和ファーストショット、自分自身と向き合ったわけですよ、いいじゃないですか。これバリアングルで撮ったんですかね、それともノーファインダーで撮ったんですかね。ノーファインダーじゃないですか。一発勝負でねパシッていったんですよ、はい、そういうとこもさすがですね、はい、いいね。ここを選んだの俺好きね、いいとこに入りましたよまたこれが、これがねなんか被っちゃってもおかしくないような感じですけど、そうですね、うまいこと被らず、しかも空間を埋めるかのように、不思議とここの周辺光量が弱いんですよ。他は強いのに。あ、本当だ、はい、でこうやっぱ見せたかったんかもしれないですね。ああ、なるほどね、はい、スクエアですからね。スクエアかっこいいな。66で撮ったんかなすごいな。はい、ということで、はい、佐々木由美さん、佐々木由美さん、はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。いいね、こういうのね。いい、かっこいいわ。俺影うまく撮れないんですよね。難しいですよね。意外と難しい。でこれね絶対スタイルってあると思いますよ俺。何？俺がデブみたいな言い方するんじゃない？デブですよ。もうだいぶ太りまで、もうなんかもうみるみる超えてきてますよね、お腹が。もうねダメなんだと思う俺。生活のリズムがおかしいから。あ、そうなんですか。で前だいぶ痩せてましたもんね。そうだね。ちょっと前のエキセイティング見たらめちゃめちゃ痩せてる。YouTube 始まってからですよ。太ったのは。生活リズムが本当に YouTube によって。いややめっから YouTube やっぱ。いややめていいんですか。もう大戸先生と友野さんだけで2人で頑張って。いや頑張れないですよ。いただいた方がいいですよ。中の人あって編集まで覚えてもらって。あとこの配信とかも多分ほら自分で設定できるようにちょっと覚えればいい話ですから。いやあえてそうならないの覚えないようにしてるんですね。じゃあなんかワンタッチでできるようになんかちょっとマクロか何か組んでおきます。いやいいですいいです。大丈夫です。はいということで続きましてくまさん。はいくまさん。はい行きましょう。ベタ踏み版はいつでも撮れるのでこちらに変更しましたっていう。なんかわかんないです。わかんないですね。ベタ踏み版はいつでも撮れるので。はい。なんかきっとなんか違うのを一回上げたんじゃないですか。なるほど。できっと変えたってことなんだと思います。ホランエンヤ環業祭らしいです。島根の
お祭り、お祭りなんでしょうね、きっとね、はいはい、人物の顔が暗いような気がするんですがどうでしょうかってアドバイスをお願いします、なるほど。リプランに続く。おう待って、超投げ超投げ、当日取って出しでインスタグラムにも投稿しましたがツイッターにも改めて投稿させていただきます。音先生いいねありがとうございます。砲弾円野の詳細は、140文字では説明できない&自分もよく分かっていないので以下に、公式サイトのリンクを貼っておきます。予習なしのぶっつけ本番で撮影しているため、主に県外が見えを切るタイミングでシャッターを切っていましたということですね。そんな感じです。そんな感じですか、はい、なるほど。まず、ね、この顔が暗いけどどうですかっていうのは、どうしてもね、手をこうやってますし、なんかこの素晴らしいこのいろんなこの前髪がどうしても髪にかかっちゃうとね、髪じゃない顔にかかっちゃうともちろん暗くなると思います。でも上を向いていることによって光はもろに浴びてるんですよ。でもこの手のところから光が漏れて、ね、ちょうどこの少しこういう風に光があるじゃないですか。だから別にこれは顔暗いなとか思わないです。別にこういう瞬間性なんだなっていう風に捉えられます。なので別に見られない暗さじゃないのでそこは全然心配いらないと思いますね。でもうこれはこの2人の表情がもう何もいいですよ、何よりも。でね、後ろの人はもう真剣にこの見る眼差し、ね、キリッとした目じゃないですか。でこの上の人はこう何か多分上でね、なんかこの棒をくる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 やってるんでしょうね。でこれがねきちんとこのね目線のこれもまた鋭い目線なんです。真剣なんです。2人とも真剣なんだけどもね、どちらも共通するのは鋭い眼差しで一点を見つめること。それがこの共通点で、なのでなんかそういう風なものが、正面上を見ることで、なんかその写真の中でこう目線のねこの空間表現っていうのがこのね映る人の目線で空間表現ができる面白い写真だなという風に思いました。ベタ踏み板じゃなくてベタ踏み坂ですって。坂、車の CM でやってたところ、そうなの？はいの写真があったんですね。全然テレビ見ないから分かんないんだ。そうですよね、テレビ見ないですからね。全然見ない全然見ない見る頃は全然なんかテレフォンショッピングとかやってる時間なんで仮に見たとしてもテレビ自体僕つけない。そうですよね、俺もあんま見ないですね。全然つけないですね。僕はもう佐藤カメラの YouTube だけなんでベタ踏み坂っていうのがまずあるんですね。確かにありましたね、懐かしいな。それもすごいけどこれもすごいよね。ね、全然すごい。なんだろうこれ海の上でやるん。もうそうかもしれないですね。川？海か。海じゃないですか。多分島根だって言ってるから、海なんでしょうね。はい。違う湖だ。湖。なんて読むか分かんないけどなんとかこの東側って書いてある。ほう。なるほど。これもすごそうだね。ね。多分いっぱい人来るんでしょうね。祭りって日本全国いろいろこういうのがあるじゃない。なんとか祭りみたいな。で夏は特にさ祭り多いじゃない。そうですね。祭りの上手ないいやなんですかそこまで言っといて祭りってさどういう風にしたら上手に撮れるのかなとかさちょっとやっぱ思うわけよ。なるほど。なかなか祭りって難しいからこの動画に撮っといて。わかりました。宮祭り行こうかなと思って。本当？はい。今聞いちゃうとさ多分長くなるだろうから。そうですね。今聞こうと思ったんだけどやべえこれ長くなるからいいや。わかりました。じゃあ祭りの撮り方は宮祭り行く予定なのでそこで撮ってきますよ。はい。撮ってくるってことね。動画で撮っていつもの説明動画じゃなくて。それも撮って動画で撮ってきますか。どっちでもいいですけど。多分じゃあ友也さんも誘って。この間言ったのはこれなんですよ。そうですね。じゃあ友也さんに撮ってもらうか。太田先生が撮って言ってそれを聞いてどう撮れるか。どっちでも。はい。一緒に行ってきますよ。中身は任せますよ。はい、わかりました。僕は撮り方を知りたいだけなんで。そうですね。撮り方そこで勢いのあるやつを撮りたい。そうですね。いいなんですよ。超いいのある。教えたいなんですよ。絶対これ使った方がいい。これで撮った方がいいっていうのありますから。これから時期ですからね。そうですね。夏祭りの時期もありますので、ぜひお願いします。ということで熊さん。はい、ありがとうございました。宍道湖って読むんだ。宍道湖。これで宍道湖って読むの？そこに書いてあるんですか。そうこれ。本当だ。宍道湖。穴道みたいな感じ。そう。でも絶対穴道じゃねえだなと思って読めないって言ったんですけど。なるほど、本当だ。宍道湖。信じられないですね。
はい、じゃあ続きましては、北村健さんですね。はい、北村健さん。はい。はい。行きましょう。はい。あら、いい写真じゃない。すごいね。これはいいね。大戸先生の好きな光の割り方だね。ああ、この柔らかい光とこの猫の見るこの眼差し、これはたまらないわ。ね、で夕日の光なんでね、こういう風にね手前のこの光、っていうのがすごく綺麗です。でこの猫に当たるこの光もすごくいいですし、ね、この奥のこの公園ですかね、この奥のこの緑っていうのもなんか柔らかい、もう全体的にこのフレアが入ることによって優しさ柔らかさっていうのがこの1枚にバッと出ました。でそうすることによってこのね動物の柔らかさ、この質感というのがすごく出ましたよね。これは多分何か動物とか、ペットとかね、そういう生き物の、部門があるフォトコンテストに絶対これ出してみた方がいいと思います。これ絶対いいと思いますよ。すごくね1枚が印象が強いので絶対これいいかなというふうに思う1枚でした。はい、ということでこちらの作品、北村と健さんでした。ありがとうございました。はいね、中の人がいないので大戸先生が自分でやります。こっちか。はい、はい、では続きましてよいしょ。はい、MM ライカさん、はい、こちらの作品ですね。いやいい写真ですね。僕もなんかこれこの間見た気がするけど、あれか、普通に自分で見てた時の写真か。いやいい写真撮りますよね。このねなんかこう潜む感じ、MM ライカさんがこう潜んでこうしゃがんでるのがもう想像できちゃう。でこのね奥にいるこの老夫婦ね、いいじゃないですかね、2人仲がいいですよね。指さしてなんか会話してんすよね。あっちの芝桜も綺麗だぞとかね、多分言ってんすよね、きっとね。で、ちょうどやっぱり本当令和入ってすぐですから芝桜も綺麗で、これやっぱ公園ですからたくさんいろんな人がねこう見に来てるわけですよ。そうするとたくさんの人が遊びに来てるわけです。そうするとやっぱりなんかこういうふうに、老夫婦の方はベンチに座って遠くを眺めて、ね、景色を見てる、ね、仲がいい。そして、まだまだ、ね、こちらの公園の方でははしゃぐ人たちっていうなんかこういう組み合わせっていうのがいいなと。なんかこう、年齢関係なく、ね、この一つの公園で、楽しめる、ね、っていうのがなんかすごくこの平和な感じ、優しい感じっていうのがこう落ち着く写真だな。そしてそれをMMライカさんはちょっとこう一歩引いた目線から見るっていうのがこの前ボケがすごく演出の中の一つなわけですよ。なのですごい写真だなと思います。はい。いいコントがついてるなと思ったらコダックのゴールドです。なるほど、コダックゴールド。ああ、こういう感じで出るんだ。ゴールドいいっすよ。ゴールドいいっすね。今はね、佐藤カメラも売ってますから。何、佐藤カメラで売ってるからいいって言いたい。そうですよ。もう大戸先生がもう品出ししてますから。ゴールドは。ゴールドいいっすよね。いい発色っすね。なるほど、はい。ということで、はい、MM ライカさん。MM ライカさん。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。芝桜の時期か。いいですね。はい、ということで続きまして、はい、池物さんです。池物さん。池物さんでございます。久しぶりに間違えて読みましたね。怠け者さんね。寂しいって言ってましたからね。寂しいって言ってましたからね。お世話になっております。ということでね、令和になって初めて撮影に行った場所は一眼レフカメラを持って初めて撮影に行った場所でしたと。いや一応2枚目もあるんですね。はい、ちなみに2枚目が令和初の本当の初のショットですと。おお、すごい。55200買ったんですね。いやー、おめでとうございます。しやすい方でお願いしますと。もしこれがこのレンズを佐藤カメラで買ってなかったら、あのねって言いますね。これを果たしてどこで買ったんでしょう。そこに対してなんですね。それに対してですよ。写真に対してじゃなくて。写真に対してじゃないです。写真は中身です。表面じゃないんですよ。ね。これは一体どこで、これ EC サイトで売った記憶ありますか。まあいろいろ売ってるから分かんないけど。怠け者さんはアルファじゃねえ、G9 は買ってもらった覚えがある。なるほど。でも50200はこれは多分
怠け者さんに52役はなかったかもしれない。アマゾンですってコメント来ました。あのあのねあのねアマゾンなんかで買っちゃダメなんだよ。いろいろ公平ありますかあ、そうかそうかそうか。ら。いろいろ公平ありますけど、今のアマゾンじゃなくてアマゾンもいいですけど、いいですけどね。アマゾンもいいですよ。それは翌日届きますよ。なんならね、その日に届いちゃうこともあるかもしれないですけど、いやー、令和最初の買い物は里亀でしょう。ねえ、その後陣内里亀で買いましたよー。ちょっと開き直ってくれた。ねえ、なんでそれはこっちがあのね案件になりますよ。いやいや、もうちゃんとこっち行きましょうよ。こっち行きましょうよ、ちゃんと。こっちね、はい、こっち。これはあのねじゃないです。ね、さっきのレンズはあのねですけどね。アマゾンでって言ったらね、それあのねになっちゃいますよ。ね、さあ、思わずハモっちゃいましたからね、あのねがね。2人であのねって初めて。さあ、こちらの作品ですけども、でも、この写真すごくね広がりがあっていいです。僕もこういうの撮るの大好きです。だってほら、画面の対角上から伸びてってちょうどこういうふうに奥行きが出てるんですよ。面白い作りしてますよね。うん、でほら、ちょうどやっぱりこれなんだっけ、そう、視新緑の時期っていうのもありますし、ちょっとこう暗く落ちてるのがいいんですよ。深緑になってるんですよ。暗く落ちると緑がすごく浮くんですよね。そしてこのね、なんて言うんだろうな、木道ではないのかな。でもこのちょっとこう木がね、この辺が特にちょっとこう湿った感じがしていて、すごくね、質感描写っていうのがよくできてる。で、ワンポイントのアドバイスをするとしたら、少しここに空が映り込んでます。この空切ることで全然もうさっき言った僕のこの全体的にアンダーな感じが、もっともっとこう生えてくるのかなと思うので、ちょっとねしっとり感が出る。しっとり感が出ます。なので、この辺り、完全にここで切っちゃうとすごく窮屈になっちゃうので、若干のこの白は残してもいいですが、この一番のこの空間っていうのは切ってあげてもいいのかなと思いますので、だいたいこの辺りでカットで、ここでカットしてあげたら、その分成り行き右側カットでもいいし、あとは4対3のね、四つ切り六つ切りの比率でカットしてあげてもいいのかなとも思いますけどね。はい、このトリミングを、してあげるとさらにいいんじゃないかなというふうに思います。右側切っちゃっていいの？なんかそう、右側切るとちょっと窮屈というかね、ここの奥行きがなくなっちゃうんで、4対3がいいかなと思います。ですよね。多分はい、もったいないですよね。はい、ギリギリやっぱあった方がいいですもん。そうですね。はい。でぜひ仕上げるときは四つ切り六つ切りで、はい仕上げてみてくださいということですね。ということで、池物さん、はい、ありがとうございました。お買い物はね、佐藤カメラでお願いします。ね。はい。最後にダメ押しみたいに言う。あ、ティープマンさん、連日お疲れ様でした。オイスタープラスの足しにということでね、ありがとうございます。ありがとうございます。あとはね、皆さんオイスタープラスを買ってもいいんですよ。皆さんでね。皆さんもね。別に何の回し物でもないですけどね。はい。いや、もらっちゃったからでしょ。もらっちゃったから。錠剤をね。そうですね。たまには言っとかないとっていう。ちょこちょこ挟まないとね。社長さんがたまに来るんで。はい、参りましょう。じゃあ続きまして小路さんです。小路さん、はい。小路さんもファーストショットは、やっぱりカフェでございます。カフェですね。令和からいいもん食べていいもん飲んでるじゃないですか。スマホの中も探しましたが結局カフェの写真でした。やっぱりよかった。でもね、小路さん意外とねビール好きなんですって。よかったビールの写真じゃなくて。よかったと思って、それ今聞いて携帯の中探してビールしか出てこなかったですだったらね、もう小路さんの印象がね全然変わっちゃいますけど、やっぱよかった。こういう可愛らしいカフェでね、小路さんはカフェなんですよ。ね。でも夜になると小路さんはカフェじゃないけどね。そうそう、そうですけどね。夜になるとビールの写真が上がってくるんで、小路さんね、よかったよかったね。いやー、本当に小路さんはもう50ミリ1本で必ずね勝負するって決めてらっしゃって、本当にねすごくなんだろうな、自分の中の芯がすごく通ってる方だなといつも思ってます。で、やっぱりね、本当にいつも思うのが、すぐ食べずに小路さんちょっとでもいや、ビールの写真だってすごい可愛く撮るんですよ。可愛らしいグラスに入れて撮ってるから、僕いつもあの写真好きなんです。本当に好きね。で、小路さんいつも思うのがね、でもビールっていうカクテルのイメージだったよね。そうっすか、小路さん。でも僕は小路さんのビールの写真あんま見ないから分かんないけど。本当ですか。
僕は小路さんのいつもビールの写真をよく見ます。いい泡の具合なんですよ。でなんかそのお部屋もね多分おしゃれなんだと思うんですよ。で普段可愛らしいカフェそうで撮ってるからやっぱビールはなんかおじさんが飲むものっていうなんかその印象というかイメージを覆してくれるんです。ああなるほど。そう可愛らしくなんか本当にね爽やかに撮ってくれるんですよ。小路さんと一緒にお酒飲んだら美味しいだろうなと思って小路さんに注いでもらってビールが美味しくなると。ビールがすごく美味しいと思う。小路さんと一緒に飲んだらでもそういうもんですよね。お酒自体の味ももちろんありますけど、それを飲みながらどんな会話をするかとかね。そうそうあと雰囲気と、ねやっぱ人って重要ですよ。本当にね小路さんとは絶対美味しいお酒飲めるなっていつも思ってます。写真見るたびに。だからハマっちゃいそうで僕いいね押せないんですよ。そろそろ写真の話してもらっていいですかね。酒の話じゃなくて、今日こういうねことばっかだよね。ダメだね本当にね。さあぜひ飲みましょうってこちらの写真ですけども、ねさっき何言いたかっていうと小路さんいつもねみんなもちろんそうなんですけどカフェデリする方ってもう僕すぐ食べちゃうんですよ。すぐ食べちゃう。もうこういうの出てきたらすぐ食べて飲んじゃいますけどまず取るっていうのがすごいなと思ってね。だってちょっとすごい短めに話しますけど昨日僕結婚式であったって言ってるじゃないですか。メニューも一品取ろうと思うんですよ。最初取ろうと思って最初の2品目ぐらいは取るんですよ。でも3品目から忘れて僕食べてるんです。食べちゃったと思ってやっぱりこれを食べずにね取るのってすごい人だなってすごい人っていうか、ちゃんとね習慣づけないと難しいことだけどもまず写真残すっていうそこのね意思っていうのがまず重要です。でこの写真は配置がものすごくいいですね。手前にこの低いこれコーヒーゼリーですかねが手前にあって奥にはこのコーヒーがね奥に置いてありますけどもこのね、位置感距離感っていうのもすごく僕は素敵だなと思います。同じ位置に置いちゃうとどっちも主張しますけどこれはね高いものを後ろに置くことでね、メインはこっちだけども背景のこのコーヒーも存在感があるっていうこのね、ちゃんとこの置き方っていうのがすごくしっかりしてらっしゃるなというふうに思いました。はい。白黒が反転してるのも面白いよね。なるほど確かに、こっちは下が白でこっちは上が白でそう確かに、ね、こういう細かいところいい組み合わせだったりとかします。そうですね、なるほどね。これ何この右側のこれはなんかあれじゃないですか美味しいお酒飲んでんじゃないですかこれ。それお酒なのそれ。違うんですかね。シロップとかじゃないの。シロップかなんかこうショットで飲むような強いやつをケーキがこれ飲み物とか来るまでに半分飲んじゃったんだなってちょっと僕クイッってもう無理ってそうかシロップねそうかもしれないですね。そうですよ小路さんはね本当にね可愛らしい方ですからね、ビールだけでねこんなショットなんか飲まないですよね小路さんは。何すげえネガキャンみたいな感じになってるけど小路さんのネガキャンみたいになってるけどやめて本当に。はいということで小路さん蜂蜜です。蜂蜜ね。これやっぱシロップまだシロップの方が近い。ショットよりは全然アルコール50度とかじゃない。はい、ということで小路さんでした。はい、小路さんでした。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。すごいよね。逆にだからこれ3つあるからバランスがいいかも。そうかもしれないですね。はい、ちょうどいいバランスでした。はい。ということで続きまして、キヨさん。キヨさん。はい。令和のファーストショットは岩手県。岩手はだからゴールデンウィークに桜なんですよね。なるほど、いやいいですね。ゴールデンウィークの行楽シーズンに桜を見に行くってすごくいいですね。そしてこのね、桜もありますけども後ろのこのかやぶき屋根のねお家がすごくいいじゃないですか。でここには誰も人がいないんですよ。静かでしょうね。多分ね野鳥がね声が聞こえてきそうな感じですごくねこの日の天気ね雲が厚いんだけども青空も見えていてすごく穏やかな感じ。ね、まさにポカポカ陽気っていうのがね当てはまるような一日だったんじゃないかなと思いますけどもこのね桜の存在これだけ背景が白くてね背景が
空が白くてこの後ろにはかやぶき屋根の茶色があるとあんまりこのねもう濃いピンクじゃないので目立たないかなとも思いきや、でも意外とこの右側が光が当たってるところがすごくね桜の色が目立っていて、徐々にこうなんか日陰のような感じでこうトーンになってる感じがあるので、すごくこの桜の広がりとそしてこのね色がちゃんとはっきりと出てるっていうのがすごくいい写真だなというふうに思いました。はい、いいとこだねこれね。いいとこですね。人住んでんのかな。まあ住んでなくても誰かしら何かやってるんじゃないですか。こんな綺麗に手入れしてるんですもんね。ね、結構手入れされてるよね。はい、すごいね。すごいですね。ここいいね。いいです。いい場所ですよね。はい。栃木にもありそうだけど。ありそうでないですね。ないよね。あったとしてもなんかこうかやぶき屋根こんな綺麗じゃないです。はい。なんか田舎感は近いけどさ。そうですね。はい。でも多分ないだろうな。そうですね。でもこういうの撮りたいな。撮りたいですね。かやぶき屋根のやつね。はい。ということで、きよさん。きよさん。はい。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。これ松なんだ。なるほど。はい、ということで続きましては広助さん。はい、広助さん。はい。はい、大戸先生、中の人、こんばんは。こんばんは。令和ファーストショットは4月に購入した、XF14F2.8 のよって開放でこんな感じっていうのを自宅で、試し撮りをしましたというね。これ自宅なんだ。これカフェかと思った。4月に XF14F2.8 買ったばっかりだったってことですね。ほう。でそれを試し撮りしたと。なるほどね。なんすかね、このコーヒーを飲むこのカップとこの車の、まあ、車じゃなくてもこのね、この鍵のこの組み合わせがおしゃれに見える効果って何なんですかね。確かに確かに。なんかすごいいいっすよね。あるね。絵になっちゃう。カップと鍵。そうなんですよ。アメリカンな感じですよね。でもこのカップの中にはコーヒーないんですよ。そうですね。これ空ですよね。もうこうやって見ても分かんないか。上から覗いても別に見えるわけじゃない。3D ではないですよね。 3D ではないんで。そうですよね、確かに。なんか入ってないね。でもね、なんかいいですよね、この組み合わせ、すごくいい。でこの下のねこのテーブルの感じもすごく質感がいいんですよ。なんかねもう使い込んでる感じがしてね、すごくおしゃれ。でなんかファーストショットって割にはなんか確かにまあなんかこう無造作な感じもするけども、なんか自然なんだけども、なんかもうこのね鍵とかをあえて置いたりとかしてないんでしょうけど、なんかねすごくどれもかもバランスがいい。なんかこう中央にマグカップがあって、そこにこのね右側のリモコン、そして鍵ね、そしてもう一個なんだメガネ入れかなんかがね、こうみんなこう中央にこう寄ってるんですよね。なんかそれがこの主役はね、マグカップであって、ね、それ以外にもこう日常品が置いてあるんだけども、その置き方のバランスがすごく素敵だなと思うような一枚ですよね。はい、すごいね。すごい。すごいよ。これかっこいいよ。かっこいいですね。絶対こういうセンスがある人は普通にかっこいいと思います。ダンディーな感じ。そうだね。はい。多分そうだね。俺撮れないもんこれ。撮れないですよね。絶対撮るイメージないです。なんなの撮れないですよね。いやもしかしたら撮れんじゃないですかとかいうそのフォローの気持ちとかないの。撮れないですよね。全くないです。知ってるよそんなことみたいなノリで言われたけど。多分我が家にこういうスペースがまずない。ああなるほど。中の人のうちには。そうそう、こういうちょっと濃い色の木目調のテーブルとかないね。なんか中の人に全然想像できないですね。生活感多分ないですよ逆に。生活感ないんですか？多分ないですよ。何もないんですか？何もないに近い。逆に。そっちなんですか？俺すごい足の踏み場もないぐらいの感じかと思った。全然何もなさすぎてソファーぐらい帰って怒られたぐらいですか。そうなんですか？テーブルはあるんですか？テーブルはもともとはなかった。もともとはもうなかったよテーブル。何それ？ベッドしかなかった。テレビとかもなんかないし、何にもなかったんですよもともと。そんな感じなんですか？そう。もうギャップだわ。家帰って電気つけないしね。電気つけないんですよ。省エネですか？いやいや暗い方が落ち着く。ガクトじゃないですか。ガクトではないわ。ガクトに失礼だわそれ。そうなんだ。そういう感じの。そういう感じか。全然分かんなかった。変な人なんですよ。まあそれは見るからに。ということで広助さん。はい、広助さん。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。
さあ続きましては BCF さん、はい BCF さん、はこれい、岩手県の写真多いな。なんすかね、岩手で流行ってるんですかね、大戸先生流行中かもしれないです。じゃああれじゃないですか、盛岡とか行って「おっとですよ!」って言ってきた方がいいんじゃない？ああしたらうわーってそううわーってなるかもしれない。わーって集まってもうね、そうおまわりさんとか出てきちゃうかもしれないおまわりさんしか来ないかもしれない岩手の小祝農場ですって、すごい、なんかこういうとこって落ち着きますね、うんいいね。しかもなんか僕らからすると雪と桜の組み合わせってすごく珍しくて、やっぱり桜が咲く、珍しいっていうか、山にこんなに雪があるのを背景に桜を撮れるのも珍しいし、なんかこうねスカッとした空とね、こうキーンと冷えた山とね、春が訪れたねこの木とね、青々しいこの緑と、なんかすごくどれも鮮やかなんだけど、なんかどれも目に優しい、で晴れてるからこそこういう色で見えるわけですよ。でこのまたバランスがいいんですね。このね木に近づいて背景ドーンと抜いてやろうじゃないんです。広角レンズでね、これだけちょっとね、桜の木から距離を置いて撮影するというこの距離感、これがまたねすごく雰囲気がいいなと思いますよね。なんかこういうのって落ち着くから、なんかこう部屋に飾っておくとすごくね、なんか気持ちが優しくなるんじゃないかなと思うような一枚ですね。いいですね、はい、一応空と地面の割合を何対何にするのがいいですかってアドバイスくださいってそう言ってるんですけど、はい、意外とベストな、僕これでいいと思うんですよね。だからどっちをメインで見せるかなんですよ。これが逆に雲がもっと多かったり曇っていたら、逆に空が3分の1、手前が3分の2ぐらいでいいと思います。でもこれ晴れてるからもうこのバランスでもう全然いいと思いますね、はい、いいですよね。抜けもいいですしね。抜けもいいですね、本当ですね。逆にこの雲一つないってすごくないですかね。いいタイミングですよ。羨ましいぐらいいいな改めて見るけど本当に雲一つないですよね。そうですよ、本当に素敵なね。でちょっと斜面になってるんですかね、少し向こうが高いのかな。そんな感じしますね。だからちょっとしゃがむだけでもなんかこう奥行きっていうか遠近感みたいなのがね、うまく出るなって思う場所ですよね。バランスいいですよね。はい、撮るアングルとかもびったしですよね。びったしですね。これねすごくいいアドバイスくださいっていうか、これでいいですって感じです、ね、まさにこれではいいいですって感じですね。もう何もこれ以上言うことないです、はい、絵はがきとかになってそうな感じそうですね、本当に綺麗。はい、ということで BCF さん、はい、目の保養になりましたね。目の保養になりました。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。さあ、続きましてはピーカ800さん。はい、なんかすげえ名前長くなったけど、ピリカ800重幸、水橋ラウフェニスタさん長すぎですね。ピリカ800さん以外もう覚えられないです。本当に気がついたらすげえ名前長くなった高所からの撮影ができましたので、本来の趣旨とは違うかもしれません。回信お願いしますと。本来の趣旨と違うってなんで？いや別に全然問題ないですよ。そうですよね。令和のファーストショットですから。そうですよね。いいですよね。はいね、いやすごいなこのモノクロ、結構好調に仕上げてますけど、好調だとちょっとコントラスト高めにね、仕上げてますけども、なんかねこういう風にね撮影することで、このまず屋根が太陽が当たってるところが白く浮き立つから建物一個一個に目が行きます。でこういう風に線路ね、これも好調に仕上げることで線路のこの表面のところが光沢があるからそこがね反射してるんですよ。だからよくねレールのこの、流れとか形とか場所っていうのがよくわかりますね。で、この道をねど真ん中をバーンとこの突っ切るこのね電車、この路面電車ですかね、これがすごく印象的でね、このね奥に行くにつれて光が当たってるんですよ。手前が日陰なんですね。多分雲があって隠れてたんですかね。奥の方が明るくて手前が暗い、ね、そうするとこれがまた奥行きなんです。これが色の光のトーンなんですよ。こういうのがあると手前から奥にこう目が行きやすい、誘導されやすいね、すごくねいい瞬間をいい場所から、すごいな本当こういう展望台があるんですね。いいところから撮ったなと思います。どこなんですかね。展望台じゃないかもしれないですけどね。展望台じゃない、場所は書いてないんですよ。そっか。じゃあ空撮かもしれないし、ドローンかもしれない。ドローンではないでしょうね、きっとね。解像度考えたら多分ドローン。そうですよね。あとこういう住宅街で上げられないですね。そうだからどこだかは分かんないけど、なかなかでも撮れるような角度じゃないですよね。そうですね。珍しいような角度ですけど、でもまあ光のそのグラデーションっていうかね、いいですよね。いいですね。なるほど。街の中なのかな。
どこだろう、ね、街の中でしょうね。でもね、まあだからね、ここの建物がこんなちっちゃくなるってこと相当高いビルですよね、うんまあ、ビルというか建物じゃないとそうですね当然取れないから撮ってみたいねこれ撮ってみたいですね、スカイツリーじゃないよな。スカイツリーだったらもっと上行っちゃうでしょ、そうですよね、うん、へえ、逆にこれくらいの高さないよね。ないですね。展望台とかってさもっとすげえ高いじゃん。そうですね、逆にね。これくらいの街になってくるとさ、はい、まあ言い方ちょっとあれだけど中途半端な高さでさ、そうですね、まあ、それが逆にいいんですけどね、うんうんこの高さが結構いいよね。建物とかがね小さすぎず大きすぎず、うん面白いね。面白い。だから逆にだからちょっとなんかレトロ感を感じたレトロ感感じたんですよ、あ、この写真から、この写真から、はいはい、だから逆に高すぎないからっていうのもあるんかもしれないですね。ああ、なるほどなるほど、はいああ、それはあるかもしれないですね、確かに。昭和の時代だったらこれくらいが結構高い方だそうですね、はい高すぎちゃうと近未来な感じがねそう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 出ますから。っていうのもあるかもしれないですね。なるほど、うんはい、ということで、はいビルク800さんはい、ありがとうございました。ありがとうございました。さあ続きましてはモノクロ続きますね。お、安弘恋沼さんでいいかな。はいはい安弘恋沼さん、はい、いきましょう。はい初投稿です。お、ありがとうございます。はい、5月の3日に東京駅でお、撮影してきました。こんなだったんだ、うんすごいですね。なんかね、こういう風に令和元年だけども、モノクロで撮影するっていうのもなんかいいですね。新元号だけどモノクロね、もうこのモノクロにすることでやっぱこの東京駅のこのフォルム、やっぱりいつ見ても素敵ですよね。で僕これでこの時にモノクロ選んだの素敵だなと思った理由の中の一つとして、この手前のところの人の顔の表情があんまり見えないんですよ。で逆にこういう人たちっていうのは多少こうやって暗く落としちゃって、顔の表情を見せない、ね、見せにくくする。そうすることによって、ね皆さんがこれだけの人がね顔の表情見えちゃうと全然この文字だったり、あとはこの、ね、上の東京駅のこのね、建物のフォルム感っていうのは全然目がいかないわけですよ。この人の良感に写真が負けちゃうんです。でもこれをモノクロにしてちょっと好調にすることによって、後ろ向いたりしてる人もいますけども、なんか顔の表情っていうのはそこまで重視されない感じがすごく素敵だなと思うような一枚ですね。うん、なんかすごいねこれね。すごい。なんか現像かけてるのかな。下の本当に人がいるとこちょっと暗いですよね。そうなんですよ。もともと日陰になってるから暗く落ちてるのか、うんね、下の部分だけ重点的に暗く落としてるのか。あでも昼間行かねえから分かんないか。まあ確かにいつも夜ですからね。俺行くの夜だから、ね、そうですね。昼間行くとだから上の方こういう明るいんかもしれないから。でも自然光が入ってきて明るいですよね、きっとね。ね、はい、なるほど。はい。いやたまには昼間行かないとダメなんですよ。そうですね。東京にも夜ばっかじゃなくて夜ばっかじゃなくて、まあ仕方ないですね。で今度昼間行ってきますからね。はい。東京駅ですよーって言ってこい。何ですかそれ。田舎者が来た感じですね。ということで安弘恋沼さん、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。田舎者が来た感じっていうか田舎者が来たんだけどね。まあそうですね。はい上は見て歩けないですからね。ダセいからやめろよって言われちゃう。さあ、続きましてスンさん。スンさん。はいはい。令和最初の花見ほ場所は北海道ですって。うーんで北海道もだからあれなんですね。やっぱゴゴールデンウィークらいぐらいに桜が咲くんですね。東北ね、うんよりもね北はみんなそうですよね。いやーいいじゃないですか。なんかねこれの写真ってなんかすごくその作品を撮ろうっていうよりかは桜が咲いた、今年も咲いた、令和元年だ、めでたいな、なんかいろんなその思いがなんかこの場所もね、まあ、公園なのか職場なのかわかんないですけど、まあ、公園かね、なんか知んないけどこの木に撮った人の思い入れがなんかすごく詰まってるような感じが僕はしました。なんかすごくこの地に昔から住んでいて、この木がまだもっと小さい時から知っていて、なんか毎年撮ってるかのような写真がこの背景から読み取れるんですよ。だって桜の木っていっぱいあるじゃないですか。桜の木ってたくさん咲いてて、なんか背景が綺麗だったりね、なんかで目立ったりしてるから桜の写真ってね撮影したくなりますけど、なんかこういう風に駐車場の入り口とかに咲いてる桜ってなんかよっぽどなんかないと撮らないわけですよ。逆にねこう目で見て過ごしちゃうもの。でもそれをあえて写真に撮るっていうのがこの素朴さがなんかその撮った人の
なんか思い入れがあるんじゃないかなってすごくこの1枚から感じ取れるすごくいい1枚だなというふうに思いました。フィルムでしたこフィルム、れ、コダックのウルトラマックス400。おお今売ってないですよねちょっと古いフィルムかもしれないですね。そうですよね、はあみんなこうレトロなオールドフィルムを使ってるわけですね。オールドフィルムねでレンズもあれですよ、ミノルタの MD マウントの 28mm ですって。へえ結構ミドルタ使ってる人多いですね。ね、しかも MD マウント使ってる人はでも珍しくないですか？確かに MD マウントなんて相当前ですもんね。まあそうですね。いや、そうでもないですか？まあまあ古いっちゃ古いですけど、はいそこそこありましたよ。あ結構長かったんですか？なんだっけ、一番最後の機種 X700 だったっけな。は結構ありましたよ。あそうなんですか。はい。まあつってもあれだけどね、多分大戸先生がカメラ始める前にそうですよね。20年以上前ってことですかね。そうですね。まあそれよりもっと前ですね。もっと前。はい。ごめんなさい。はい。ください。はい。どうぞ。はい、ということで、スンさん。スンさん。はい。はい。ありがとうございました。はい、ありがとうございま続きまして、した。はい。コンさん。はい。はい、こちらの作品です。いやーもうね、令和のファーストショットってもう、ウルトラマックスまだ売ってますって。あ、まだ売ってんすね。へえ。現行のフィルムなんですね。なるほど。はあ、なるほどね。はい、じゃあこちらの作品ですけども、いやーやり込みましたね。かなりやり込んでますよ。もうこんな素敵な写真。ほんとさ、これどいつも思うんだけど、どうやってこれを立ててるんだろう。どうやったら立つんですか、このねタンポポのこれは。すごくないですか。いやこれ水滴の線なスポイトで乗せる、それも大変なの分かりますけど、それよりもこのねこれを立てるのがすごいわ。もうこれを取ることはもうここまで来たら多分簡単、これができたら簡単ですよきっと。そうここまでいっちゃったらもう簡単ですよ。これを作り上げるためのもうこの写真が作品じゃなくてこの被写体が作品ですよ。これどうなってんすかこれ。本当に何をどうやったらこうやって撮れるんでしょうね。これは本当逆にこれを撮ってる風景の動画が見たいです。本当にみんなどうやって撮ってんだろうっていうね。もうで水滴一つ一つにもちゃんとピントが合っているからちゃんと水平にこれが並んでるっていうのもよく分かりますしね、背景の色使いもこういう淡くなる、ね、ものを使って撮影する、ね、多分これは自然光だけだと撮影多分なかなかできないと思うので、ストロボを使ってるんでしょう、ね、そうすると、光のライティングだったりそもそもこれを、ね、作る間、ね、1回経っても、ね、ライティング組んだり息吐いたら、ね、倒れちゃったりしないですか。なんか下でこれ支えてるんですかね。もうなんか支えてそうな気はしますけど、まあこれはどうやってんだかね。まずどうやって立ててんだろうね。そうまずそっからですよもう立ったらこれもう写真ではもう簡単に撮れちゃいますよきっとね、いやーすごいなね。もうただただ僕はこれを撮るためのこの被写体を作ったことに僕は感動しますそこを評価したいです。何よりもいや、あとこの綿毛をどうやって回収してくるんだろうとかも。まあそうですね。家で育ててるんじゃないですか綿毛を家で育てて育てるってことじゃないかもしれないけどね。まあ庭にこうあるんじゃないですかね、いやすごいね。すごい、どうやってやってんだろうって確かに思うよね。俺この人のワークショップに行きたいわすごいね。写真のワークショップじゃないかもしれないですね。もしかするとだから作り方のワークショップやって撮り方は僕がやるっていう一緒にねコラボでやってもいい。そういうのも面白いですね、はい、すごいな。この下の部分が何なのかとかも気になるしね。そうですね、でもこれ下アクリルかな、反射してるから。なんですかね。はい、水でとかではねないですもんね、いやーすごいわ。すごいですね。頭が下がりますね。そう本当にこういうの撮れる人すごい。本当集中力がないとダメでしょ、器用じゃなきゃダメだ。いやピンセットがちゃんといじれないとダメですよ。そうですね、
もう震えちゃってダメですよ。多分ね、俺もプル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 しちゃうと思う。ね、これも絶対できない細かいの。もうプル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 であーってなってる。そう、あ、もう諦めますね。やっぱり俺には取れねえんだって。ね、手先が器用なんかもしれないですね。そうですね。ということでコンさんのね、コンさん、はい、作品をいただきました。はい、はい、ということでコンさん、コンさん、ありがとうございました。ありがとうございました。さあ続きまして、みちっこさん。はい、みちっこさん。はい。氷川神社で撮りましたよって、5月の12日。お、風鈴ですね。いいじゃないですかね。この風鈴もすごくやっぱりね、写真的にすごく爽やかなイメージですよね。で、風鈴って、こうやって球体になってるんで、フィッシュアイレンズかのように向こう側のね映像をこうやってね、歪みは出ますけども、かなりこう広範囲でね再現してくれます。で、この背景のところに、同じ風鈴の色がこう並ぶことによって、すごくこの中のね、1枚とか1つの風鈴があるんだけども、さらに同じ風鈴が広がることによってまた背景に写真に空間の広がりができるわけですよ。で、その、風鈴の間からこう漏れてくる光っていうのがすごく印象的で、さらにこの光が爽やかさっていうのを演出してくれてます。で、少しこれね、写真アンダーに撮影することによって、なんかちょっとこう一個一個の赤に重みが出てるなっていう風に印象が残る写真でした。はい。ですね。はい。少しオーバー気味に撮ると透明感が出るんですよね。そうですね。これ別に透明な風鈴じゃないから。そうですね。ちょっとアンダーにしてアンダーな感じで、はい。でしたね。はい。はい、ということでみちっこさん。はい、みちっこさん。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。でも喉がダメだなんかしんねえけど。ね、2人ともやっぱ相当乾燥してますよ、ここ本当に。喉がいろいろダメだなんか。そうですよね。もう喋るとね、本当喉がもうイガイガしちゃって、本当ね、マジでここの部屋は加湿器が必要だ。はい、ということで続きまして TR0013 さん。はい。初投稿です。ありがとうございます。はい、令和の日の出を水たまりリフレクションで、この後太陽に柵がかからないように撮り直しましたと。なるほど。いやー、素敵な写真ですね。こうやってなんかもう映像みたい、なんかこうやってじーっと見てるとこの水たまりがこうやってなんか波打ってきそうな感じの写真ですよ。で、さっき波打ってきそうって言いましたけど、この写真はほぼ波がない、ね、風のないすごく静かな時だったんでしょう。で、オレンジも出てますけども、この他のこのね空のこのブルーが何とも言えないこの素敵さね、すごく素敵じゃないですか。で、ちゃんとこの垂直も持ってるので写真も見やすいです。奥行きがバッと出てます。で、こう非常にこう落ち着いて撮影してる感じもしますし、この不思議なところがこの上の柱はこうね切れて奥に続くじゃないですか。でもこの下のところはちょうどここで終わってるかのように見えるんですよ。これがまたいいですね。このね切るところがすごくいい。で、この、手すりっていうのが長すぎても短すぎてもすごく、アンバランスなんですけど、この距離感程よいですね。太陽も柔らかいから光のトーン、色のトーンもすごく優しくなって、すごくいい場所から見つけたなというふうに思う写真ですね。いいですね。はい。すごいね。すごい。全部にピント合ってるね。そうですね。パンフォーカスですよね。すごいわ。全部にピント合ってんねって言い方もあれだけどさ。でもね、なかなかこういう時間帯って解放したくなりますからね。氷を足ねえっていう。そうそうなんですよ。氷を足なくて不安になるから、はい、開けたくなっちゃう。そうなんですよ。でもそうじゃなくね、取れてますからね、絞り込んで11ぐらいまで絞り込んで。はい。結構ね、絞らないとね、これピンといかないですもんね。すごいね。はい。綺麗だね。綺麗ですね。朝日だったっけ？はい。朝日。日の出って書いてある。はい。朝日のリフレクション。はい。いいね。はい、いいですね。ちょっとパクります僕は。はい。これ僕パクりたいですね。でも場所がないですよね、パクりたくてもね。ああ、確かに。はい。こんな綺麗に水たまりができて、こんな綺麗なね柱というか手すりがあって。ないね。ないな。ここ行くしかないね。行くしかないですね。教えてもらうしかないですね。じゃあ後で DM で教えてください。ね。はい。ということで、TR0013。はい。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。さあ続きまして、ATAT さん。ATAT さん。はい。令和のファーストショットは知人の結婚式で撮影した
ものだったので載せられませんと。なるほど。なので、代わりに令和になってから撮った写真でそこそこ気に入ってるもの、ほはいあげますっていうね。う。なるほどね。いや、いいじゃないですか。このねすごいねお花を撮るんだけども、このお花を一輪撮るってすごく繊細な作業になっていくんですよ。ね、やっぱこのね光のこの陰影があるっていうのがその作品性を増すポイントです。そしてこの若干多分少し気持ちアンダーにしてるのかなと思います。そうするとこの花びらのところっていうのが、そんなに白飛びせず、このでもこの日陰のところは黒つぶれせず、ね、程よいこの階調を保ってるなと思うのがこちらの写真なわけですよ。で、この左下のところに、つぼみなのか咲き終わったものなのか分かんないですけど、ここにねふさふさっとしたものがこの左端にあることによってすごくねこの写真の中になんかシンプル性がちょっとこう少し薄れる感じ、ねこの左下のものがないと本当に一輪だけバッて撮ったようなシンプルすぎちゃうんですけども、この一つね植物があることによっていい。それからこの背景のところに光がねこうまん丸とこうある感じっていうのがなんかすごくこの、いろんなところから光が当たってるかのような、すごいこのね緑のトーンっていうのがすごく美しいなと思うような一枚ですね。花粉がこんだけ見えてるからさ、はいこれマクロで撮ったのかなと思ったら、はいリプラン見てみたら違かった。望遠側だった。ニコンの200500おに 1.4 倍テレコンをつけて、おD7200 へ何ミリだこれ何ミリかもちょっと計算するのもあれだけど75ミリ750ミリの 1.5 倍 1.4 1.4 倍1.4でしょ。違う750のそう 1.4 1.4倍、はい900ミリぐらい。900ミリぐらいそうですよね。で多分ギリギリ近づけるとこまで近づいた。すごいな。それ何メートルだろう。2メートルぐらい離れないとマクロダメなのかな。機能ってやつですからね。すごいっすね。だから背景も暗く落ちやすいんだ。暗く落ちて多分一色になってるのもそういうことですよね。なるほど。グラデーションは出てますけど、はいはいはい。その下に厳しめでお願いしますって書いてあった。いや厳しめで言えないですよ。もうこんなこんな言うとこないですよ。言うとこないですよ。どこも厳しく言えないです。本当に。すごいよね。いやーすごいな。もし道端にマクロレンズが落ちたらそれは僕のですって。どういうことですか。落としちゃったんですか。マクロレンズがなかったんですって。ああなるほどなるほど。だからこの望遠撮ったからだからといって本当にね900ミリで撮ることないですけどね。いやすごいね。マクロ機能ってすごいよね。ねすごいですね。マクロ効果って言えばいいか。そうですね。なるほど。ね。望遠側のマクロで撮った時もさ、なんだっけ長い望遠あるじゃん、200ミリマクロとか。はいはい。あれ撮った時もさ、おおすげえと思ったけどさ。そうなんですよ。この900ミリのマクロはね初めて見ましたけどね。すごいね。すごいな。こんなにもうなんか背景に一枚紙引いたんじゃないのっていうぐらいの本当ですね。すごい圧縮効果だよね。だはからもしかしたらこれもすげえ離れてるかもしれないね。そうですね。絶対離れてます。これ圧縮効果でね映ってるだけで。いやーすげえわ。すごいね、面白いですよね。はい。ということで、はいATAT さん、はい面白いものを見せていただきました。はい。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。さあ続きまして成木さん。成木さん。はい。銀座ですってよ。お銀座、いいな。夜の銀座もおしゃれですね。来ましたよ。ね、さすがに夜の銀座って歩けないですよね。もう高級すぎちゃって。高級すぎてね。高級、別に歩くだけだったら高級じゃないですけどね。いやもう身なりが違いますから。ああそういうこと。恥ずかしくて歩けないですよ。場違い感が。そうです。こんな白衣着て歩けないですから。白衣着なくていいじゃん。別に普通の格好でいいじゃん別に。白衣しか持ってないようないから。そう基本的に白衣しか持ってないですからね。そんなことないでしょうな。ないですか。着てってないじゃん今日。そうですね。結構行くと今日白衣着てないんですかって言われて。本当だよ。何そんな普通の人ぶってんで急に。もう着てないんだと思って。あとあれも横浜も着てかなかったです。横浜も着てかないですよ。何救命胴衣みたいなの着てんで白衣だろうと思って。いやあれは安全面で着ないと船に乗れないんですよ。オレンジ着てるよ。そうですよ。白だろう。白衣はね、あれの上から白衣着て、そのために大きく設計したのかなこれ。ね。ちゃんと入るようにね。ちゃんと入るように。はい。ね。はい。でこちらの作品ですけども、はい。すごくね風情がありますね。なんかねまだ
令和になってからのね、夜ですからなんかすごくこう涼しい感じも感じます。こう空気感っていうのも感じますよね。そしてまだ空がねちょっとこう青が残ってんですね。そうすると太陽が沈んでね、まだ間もない時の写真なのかなとも思いますけれども、なんかやっぱこういう風にこう銀座ってもうそもそも建物がおしゃれなんですよ。建物がおしゃれなところに人が歩くね、こう人がいるっていうのはすごくね安心落ち着きますね。そしてこの歩く人々がこのね、左側ねこの建物を見ている感じっていうのもなんかすごくね、なんかお店を探している雰囲気っていうのはまずそういう情景ね状態っていうのも伝わります。で何よりもこれあそこかこの奥のね人々一番後ろの、奥に映るこの、建物のこの電球っていうのが、ちょっと青っぽいですね。そこにこのね人がこのシルエットで映る感じもすごく印象的ですし、この手前にねこう優しく伸びるこの影っていうのがなんかねこの写真の中でもこの銀座のこの品っていうのをね、この一枚の中に、表現されているのかなというふうに思います。本当にいろんな光があるんだね。そうですね。やっぱり都会はいろんな光なんですよ。いやそういうこと都会だからっていうわけじゃないけどさ、光の色もそうだしさ、はい、直接照明と反射照明と、いろんなものが混じって、でもここちょっと飛んでかなって気はするけど、でもこの信号とかも含めてね、なんか全てがうまくまとまったなっていう、そうですね、感じがするよね。あと、この辺のこの光は強いけど、この強い光がこの石畳に光ってる感じ。そうなんですよ。光沢感があるのがまたねいいですよね。そういうのも含めてなんか光がすげえ綺麗な印象的な作品でしたよね。はい、ということで、成木さん、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。さあ、続きましてくまさん、はい、会心関係ないですけど、プロドライバーが MQ してくれてます。これはコラボ案件じゃないですか。スーパー GT じゃないですか。スーパー GT のオフィシャルのやつをこれ広げちゃっていいんですかね。本当だ、すごい。アート先生ですよー。みんなやってくれてんだ。うわ、超有名じゃん。じゃあこれみんなのここの人たちの前に行ったらうわーってアート先生ですよーってやってくれるわけですね。いや超嬉しい。これみんなでやってね、やっぱこれもう大流行じゃないですか。すごい。もうスーパー GT 界ではもうモード先生有名なんですね。そうですよ。だって最終戦はモテキですからね。そうですよね。スーパー GT のそのために来てくれてるわけだ。そうですよ。じゃあ白衣用意しないと。モード先生ですよ、やりに来てるわけですよ。なるほど。じゃあもう特別にピット入れてもらって。そうですよ。もう来てるじゃないですか、白衣。ほらね、それ白衣なんだ。白衣着てますよ。なるほど。おしゃれな白衣ですね。オート先生で書いてあるんじゃない。そういう刺繍なんですね。これオート先生多分刺繍じゃないのこれ。すごい。めちゃめちゃファンじゃないですか。めちゃめちゃすごい。俺もう GT 界で俺でかい面できますね。さあ続きまして松原さん。はい、松原さん。はい、行きましょう。島根県松江市にあるこれなんて油脂園っていうのかな。すごいですね。何が埋まってんですかこれ。ボタン。どういう状態になってるか前景が見えないんで分かんないですけど。ボタン。なんでこういう風にするのかが分かんないですね。これ棺桶とかじゃないですよね。ボタンか。ボタンです。そっか。よく今棺桶って言ったな。すげえ発想持ってきた。すごい。この全体的に赤の花が基調となっていて、その中にこういうふうに白いお花があるとその白が浮くわけですよ。なんかこの、赤が背景色っていうイメージの考え方で、その中にこう白の花が浮くって感じで、多分これ背景が水の中にこう刺さってて置いてあるので、なんかすごくこうね、花びらがしっとりとした感じになってます。で、これをね、ちょっとこう斜めから撮影することによってなんかすごくね全体的に奥行きもありますけれども、なんかねこのお花のこのグラデーション、色のこの差っていうのもすごく面白いなと感じる一枚ですね。すごいねこれね。面白いな。なるほど。これにドゥワーンって広がってんかな。多分もっと広がってんでしょうねきっとね。だって終わり見えなさそうですもん。
すごいねこれね。なんか何これ、例えばこれ色違いでなんか絵が描いてあるとかそういうこと？絵が描いてある？絵じゃないの？絵ではないんじゃないですか。それだったらもうちょっと広く撮りますよね。ああそうか。いやいや逆になんかその部分だけ撮ったら面白そうって。そう絵感を出したくなかったら部分だけ撮るじゃん。そんな感じなんですかね。ドラえもんの絵とか書いてあってもさ、別に俺ドラえもん撮りたいわけじゃねえしみたいなまあドラえもんじゃない方がいいか、赤だから、キティちゃんとか書いてあっても俺別にキティちゃんが撮りたいわけじゃないし。なるほど。その花を撮りたいんだよ。そうそうそう。なんか引きで撮っちゃうともうキティちゃん丸出しだから、あれキティちゃんダメだな、サンリオ結構最近うるせえからな。そこも言っちゃダメですよ。なおさら言わないでうるせえとかダメですからなんだそうっていう意味なのかな。なるほど。いろいろなんかやってる。池に一面にボタンを浮かべます。池ね。じゃ相当でしょ。池っていうぐらい相当ですね。こんなちっちゃくないですよきっとね。そうだね。もっと広い池なんでしょうね。でもそこに埋まるぐらいこのボタンを用意するっていうのもすごいですけどね。すごいよね。すごいな。なるほどね。令和元年5月2日。ね。それを祝ってなんですかね。毎年じゃなくて。いや毎年なんじゃないですか。なるほど。毎年そこにこの池にボタンを敷き詰めるわけですね。多分ね。そういうお祭りがあるってことか。なかなかないですよね。なかなかないですね。ボタン敷き詰まってるって見たことないですよね。ないです。オート先生の写真でアジサイ敷き詰まってるの見たことありますけど。ああそうですね。今それは結構今増えましたけどね。ボタンはすごいね。はあ、そうなんだ。3万輪でした。3万輪。すごいですね。3万輪ですげえわ。すごいね。3万輪はすごい、ね。3万輪でしょ。どっから持ってくんだろうね。まあどっかから買うんでしょうね。買うんかな。入れるの大変ですね。本当だよね。3万輪池にこう並べていくんでしょ、人の手で。バラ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 ってできないもん。バラバラバラってやってるかもしれない。やってんのかな。でもそしたらこんなに綺麗にいかないですよね。なんかバラバラバラってやってもボタンの花ブリンってなるかもしれない。そんな都合よくないっすよね。わかんないけどね。不思議。すごいね。もう本当に芸術だよねこれもね。そうですね。見てみたいけどね。見てみたいな。ね。はい。直接目でね。そうですね。はい。ということで松原さん。松原さん。はい。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。行ってみたいね。3万輪って。そうですね。いや。さあ続きましては小林さん。はい、小林さん。はい。行きましょう。はい。お、平成から令和をまたいで会社の旅行中でしたって。ちょうどゴールデンウィークに旅行に行ってたんですね。ですね。なるほどね。宮崎県の滞在ホテルロビーにて撮影したお土産ですかね。なるほど、そうですね。いい写真ですね。オート先生の車のミラーのところに飾ってあるようなやつですね。いや飾ってないです、俺こういうのぶら下がってないです。何も知らないのに何もぶら下がってないです。僕の車のミラーには何もぶら下がってないです。こんなねファサーみたいなのが。いやそんななんかちょっと昔の生きがってる人みたいな中の人こそぶら下がってるんじゃないですか。ぶら下がってないですよ。なんかぶら下がってますよね。ぶら下がってないか。前の車でしたっけ。僕は車の中もシンプルですから。シンプルなんですよね。中の人は絶対サンダルに履き替えますもんね。ドキンってことでしょ。そうですよね。誰が乗る時もドキンなんですか。まあ誰が乗る時もドキンでしょ。ドキンはドキンでしょ。何言ってるんですか。自分だけじゃなくて運転席だけドキンの人もたまにいるんですよ。あと助手席。助手席。後ろは別に。いいんですか。はい。そんなに乗んないですけど後ろは。後ろは人がそんな乗んないですから。なるほど。履いてる靴どうするんですかその時って。履いてる靴を脱ぐじゃないですか。脱ぐよ。で脱いだ靴はどこに置くんですか。トレイみたいなの。なるほど、トレイがあるんですね。本当にもうその直接カーペットに触れないようになってるんですね。そう靴はね。なるほどなるほど、そういう感じなんだ。カーペットってまあカーペットってカーペット。なるほどね。はい、でこちらの作品ですけどもね、ちょうどこの輪っかのなんていうんですかねところからこの向こう側のこの街灯じゃない光がちょうど埋もれ込んでる感じがまあ面白いですよね。なんかちょうどこれ2個ずつそれぞれ、3つのものもありますけどもね。ごめん今コメント見て笑っちゃった。ですか。
三崎佐々木さんが玄関に玉すだれおばあちゃんちそれ玉すだれってもうなかなか聞かないですよね。玉すだれね、確かに僕小学生の時買いましたよ、東京行って。玉すだれを買ってもらいました。なんか玉すだれをこれやってる人がいたんですよ。うん、であれがすごい面白いと思って親にあれ欲しいっつって買ってもらった記憶あります。南京玉すだれ。南京玉すだれのね、今見ないですね。すごいな。さあでこちらの作品ですけども、はい、まあねここに光が差してます。で、そうするとやっぱりこのね部屋の中のこの温かみっていうのも出るわけですよ。そしてねこういう風に旅行中の写真ってやっぱり、行った先々の記念写真はありますけど、やっぱりこういうなんかお土産屋さんを撮るって斬新ですよね。まあこういうのってどこにもありそうかもしれないけど、やっぱり何かしらここでシャッターを切った時にこの写真1枚に思い入れができるわけですよ。ね、こういうお土産があったな。意外とホテルの中にお土産屋さんがあるホテルって意外と今も少ないですよね。だからなんかそういう意味でもすごく後から見た時でもこう懐かしさを感じるんじゃないかなというふうに思うようなねこう1枚でした。はい。お土産屋さんの展示って結構でも面白いことありますよね。そうですね。なんかこう地方のお土産屋さんほど面白かったりしますよね。はい。はい、そうすると撮ってみたいなと思うんですけどね。ということで、小林さん。小林さん。はい。ありがとうございました。ありがとうございました。次が最後ですね。本日のラストですね。はい、50枚目。はい。はい、じゃあ今日の最後は山田天心北京亭さん。でもこれあれじゃないの？あったわ。令和のファーストショットもあった。前回の投稿していただいたものをモノクロにしてくださいって大津先生が言ったアドバイスのものカラーだったものをモノクロで仕上げましたと。はいはいはい。あと上トリミングして。覚えてる？覚えてます。すごい覚えてます。はい。でもう1枚目がもう1枚が今回の投稿ですね。なるほどなるほど。これは前回のやつをモノクロで直してくれたやつ。はいはいはい。やっぱりこうやってするとすっきりするじゃないですか。ね、上のところがねカットされてモノクロにするとこの色のねメリハリじゃなくてね、すごく1枚がピシッと収まりましたよ。いいじゃないですか。はい。で、もう1枚がはい、令和のファーストショットでございます。駐輪場だ。いやなるほどね。やっぱりモノクロで味しめた感じですね。いやそういうわけでもないと思いますけどね。それは違うと思うんですけど。それは違うんですかね。はい。いやいいじゃないですか。このね自転車をね置くところのこの凹凸ね、なんかこの不思議な形がね僕何とも言えなく好きですね。で背景がコンクリートの壁なんですね。コンクリートの壁のところにこの斜めにこの当たるこのね影ね、そしてこの多分向こう側にあるこの柱のこの影ね、なんかこういう無機質な感じがいいですよ。でも自転車のね駐輪場なのにね自転車1台も置いてないね。でもそこにあるこの無機質な感じっていうのをやっぱりモノクロで撮るってベストですよね。これがカラーで撮っても多分絶対面白くないんですよ。色がシンプルすぎちゃって。それをモノクロにすることで陰影が見えて、ね、この自転車の駐輪場の、置き場っていうのが、分かってね、いやすごくいいじゃないですか。モノクロいいですよ。モノクロで、ね、こういう無機質なものを撮るっていうこの被写体選び、モノクロの選び方選択バッチリです。はい、本当ですね。駐輪場なのにチャリンコがない。そうですね。っていう状態で、で無機質なものだから、なんか多分荒廃してないと思うんだけど、荒廃感が感じますよね。感じますよね。はい。多分普通のちゃんとしたチャリンコ置き場なんでしょうね。でしょうね。今も使われてるんでしょうね。はい。偶然なかったんだか、あれか、ゴールデンウィークだったから、なかったんですかね。みんなお出かけしちゃって自転車で来る人はいない。いつも通勤通学で利用してるのに。そう通学で大体使ってる学生さんがね、使ってんかもしれないけど。休みだからなるほど、誰も使わずに空いちゃってるっていう。なるほど、そういう時期を狙ったとかね、そういう時期だったってことですね。そうですね。で影のものもちゃんと無機質なものっていうのがね、そうですね、面白かったですよね。はい。ということで山田天心北京亭さん、本日のラストになりました。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ということで来週はグリコさんから、グリコさんまたすごい写真上げてきましたけどね。そうですね、素晴らしいですね。なるほど。来週はグリコさんからになります。あと何枚ぐらいなんですか、ざっと。多分2、30枚で終わると思いますね。本当ですか。はい。じゃああれですね。
ここで一発はいこれも配信するんですか、これ来週は。それはしないですねそれ入れちゃうと結構いっちゃうかもしれないですけど。そうですね、配信するやつと飛ぶやつと結構あります。そうですね、まあ、はいさらっとこれのところも多分配信できないですもんね。これはもういいですね、はいこれもいいですね。全部いけるかな。じゃあいけちゃうと思いますけどね。じゃあ言っときますか、次のテーマ。次のテーマ、はいそうっすね、いや、行かなくてもいいですけど、別にテーマなしで集めても構わないですいやいやいや、それじゃまた大変ですよもうゴールデンウィークで大変でしたからフリーテーマ。でもあれですよ、またお盆がやってきますよ。お盆はやってきますけど、はいフリーではないです。今日の森脇先生来てるの分かってるね。ああ、本当に来たんだね。全自動ですよ。誰が持ってったの？分かんないです。僕もいないのに、ある場所分かったのね。分かったんですね。あんな隠してるのに、あんな隠してるのに誰も知らない場所だと思ってたのに秘密部屋に隠してるのに、はい普通にあっさり出して来てますね嬉しそう嬉しそうだな。嬉しそうか？嬉しそうじゃないですか。恥ずかしそうでしょ、これ。そうですか。でも多分自分で来たいって言ったみたいですよ。あ、本当に？誰かが言ってんじゃなくて、へ自ー分森脇先生自ら来たいって。変わった人ですよね、森脇さんでね。まあ大体写真やってる人はネジの1本や2本外れてますから大体はねまあ変わった人ですよねって俺が言うのもあれだけそうですね、一番変わってますからね、家の電気つけない。ど一番ではないし、そうですか、じゃあ家の電気つけないのは別に絶対いると思うよ。そうですか、だってつけなくたっていいじゃん。なんでつけんの？いや見えないからですよ。まあ確かに本当に何もないからかもしれないですけど、だってあるよ、酒の瓶とかコップとかはあるよ、ちゃんと。まあそれぐらいだったらね、でも俺一回部屋真っ暗で家帰ってですよ、真っ暗で電気つけなかったら普通に引き戸のところが俺開いてると思って見えないでバーンって言ってここすげえ腫れたことありましたもん普通にね、はいでテーマですよ。じゃあ次回のテーマいきますか。はい、行きましょうよ。いきましょうか。何？え今日なんか気持ちよさそうに言うってことはなんか考えてたんだね前回ってなんかちょっとひねり出したけど、じゃあほら1週間も時間もらっちゃったらそれは考えますよ。1週間？まあ1週間か。先週ねテーマってなって、まあでも来週でって話になったんでちょっとほっとしたんです。はい。でまあいろいろ考えたんです。で実はまあその考えてる間に、僕のツイッター考えてる間に何にしようかなって考えてるこの1週間の間に、ちょうど僕のツイッターが、フォロワーが1000人超えたんですよ。いやありがとうございます。なんだそのプチ自慢みたいなの挟んできたの。1000人超えたんですよ。なんかちょっとこうね有名人になってきたかななんて思うところですけどあ、1000人超えたんだ。1000人超えました。よかったね。で、僕全然1000人超えてないですけど。僕全然1000人超えてない。中の人は増やす気がないですよそんなことないです。本当ですか？毎日あれですよ、1投稿ぐらいしてますよ。中の人してます？全然してない。してないですよね。俺見ない、俺も毎日してないですけどでまあ1000人超えたので1時間おきに1投稿ぐらいしてみる感じ。そういうのありますよね。でもうざいだけでしょ。うざいですね内容にもよりますけどで、まあ1000人超えたので、まあまあ一つ何か北浦健二さんが1000人おめでとうございます。ありがとうございます。龍馬さん1000人超えおめでとうございます。ありがとうございます。池物さん最近天狗先生、最近そうです。もうすぐ天狗になってますからね。数61さん、1000人おめでとうございます。ナビナビさん1000人おめでとうございます。ライド004さんおめでとうございます。ありがとうございます。熊さん大戸先生から大戸1000人に介入されてますまだ早いです。1000人ぐらいじゃ早いです。2000人になったらどうなっちゃうんですかね。あれマサル小寺さん、早く言ってください。7月15日誕生日が終わってしまいます。マジですか。あれ誕生日おめでとうございますね。じゃあ早く言わないと。そう、それこそ早く言ってくれないとね。そうですよね、逆にね。本当ですよ。はい。じゃあね、テーマ、1000人おかげさまで超えましたので、まあちょっと
まあなんて言ったらいいんですかね、まあ誕生日おめでとうございます。おめでとうございます。いや1000人超えたのと誕生日とどっちが大切かって言ったらやっぱ誕生日でしょ。誕生日ですよ、うん、誕生日です。1000人は多分これからも何回も超えられる。何回もとか、まあ、そうですね、まあ次2000人3000人っていきますから、はい、誕生日はもう今日しかないですから。それから一回解約してまた次にアカウント作り直せばまた1000人っていうの何回でもできるよ1000人。それめんどくさいですね。すごい嫌ですね。ね、あ、ティーポマンさんが忘れてた中の人の1投稿の乾杯。ありがとうございます。あ、欅と杉根さん、1000人記念ありがとうございます。ありがとうございます。ね、なので、はい、まあ1000人超えましたので、まあちょっとね何かこうキャンペーン的なものやりたいなと。キャンペーン、まあキャンペーンっていうとなんかちょっとすごくなんかやらしいんですけど、まあどういうことかって言ったら、まず1回ですね、順番で追って話します。まずは大戸先生のツイッターをフォローしてない人はまず大戸先生のツイッターを順番を追って話すんですね。そうです。順番。めんどくさい人ですね。だいたい普通そういうのってこういうことやりますが先でしょ。ああ、そういうことか。普通はそうですよね。ああ、なるほどなるほど、そういうことね。こういうことやりますでこういうことやるからそれの、はこうですよって説明するじゃん。ああ、なるほどなるほど。だから次回のテーマを発表するのに今次回のテーマの発表するんじゃなかったんですよ。そうずいぶん話がそれてるけど。確かに。じゃあまずはテーマね、テーマ。びっくりした、よく考えてみたら今テーマの話したのになんで1000人突破の話になってるの。確かに、まあ、1000人突破したんで、って話もまあしたいんですけど、じゃあまず来週のテーマは、もう今まで皆さんがまあ写真をね、趣味として始めてきた人生の中で、もうこれはめちゃめちゃ大好き、気に入ってるっていう今すげえごめん割れました。割れた。ダの部分がすげえ飛んだ。そうですよね。すごい響いたなと思って。で、まあ、今までのカメラ人生の中で、これはもう今までにないぐらいの最高傑作が撮れたよっていう、まずは一番の傑作作品の1枚珍しいんじゃないですかを投稿してもらいます。今まで散々そういう写真じゃないんですよ。そうですね。ここは会心だって言ってるじゃないですかって言ってたのに。そうです。今回は1000人突破の記念なので、皆さんの最高傑作を見せてください。なるほど。で、まあ最高傑作を見せてもらう会心にするんですが、まあそこで1000人超えましたので、その写真を大戸先生プリントで四つ切り四つワイドでプリントして、リスナーさんにプレゼントしちゃおうかなと思います。全員？まあ全員ってわけいかないじゃないですか。1000人フォロワーさんがいて、1000枚出されちゃったら、1000枚を僕がねプリントしてプレゼントするのは、まあ僕が個人的に負担をするか、しないといけないわけですよ。まあ1000枚はさすがに厳しいです。なのでまあちょっと一回何枚集まるかによって、まあプレゼント枚数は決めたいと思います。あ、でもまあいやいいか。厳選しましょう。厳選しましょう。とりあえず5枚。5枚。ベスト5ってことですか。ベスト5。大戸先生が選ぶベスト5。そうです。皆さんが投稿していただいた中のベスト5を僕が選んで、その5枚を写真をプリントして皆さんにプレゼントします。トップ5の方に。トップ5の方にプレゼントします。はい。で、まあどういう風にして。なるほど。じゃあ自分の作品の中からある意味自分の作品の中から、これはプリントしてみたいなと。そうですね。いうものを選んで投稿すればいいってことですね。そうですそうです。次回は。はい。わかりました。そうです。どこに出せばいいですか。はい。じゃあそれを今からご説明しましょう。はい。で、まあツイッターに投稿してもらうんですけど、今までみたいなハッシュタグだけ何ちょっと聞いていい？ごめんね。1000人投稿来ても5枚なの。ずいぶんの確率低くね。もう少し上げてよ。まあその時はその時考えましょうか。わかりました。だからさっきのあれなんか投稿された枚数でちょっとどれくらいにするか決めますけど。そうですね。本当に1000枚で5枚は確かにちょっとね、あまりにもかわいそうなので。じゃあもし10人からしか応募がなかったとしても。それは5枚ですね。そうすると確率2分の1になる。2分の1になります。2人に1人当たりますから。はい。
ね。ベスト5ってことですね。はい。で1人が投稿できるのは1枚まで。1枚、ね。それはそうですね。1枚まで、いつも通り、1人1枚まででお願いします。お一人一作品これに関しては本当に2枚あるんだけどどっちがとかそういうのはなしです。もう必ず1枚に絞ってください。1人1枚、もう自分で選んだものねにします。で、まずどうやって投稿するかっていうと、まずはツイッターで大戸先生をフォローしてない方は、まず大戸先生をまずフォローしてください。で大戸先生をフォローしていただいて、この後に大戸先生がその今話した、こういうキャンペーンやります、1000人突破ありがとうっていうキャンペーンをやりますよっていうツイートをします。でこのツイートした記事をまず皆さん1回リツイートしてください。でこのリツイートをしていただいたら、そのリツイートした方の記事じゃなくてリツイートした大元の記事、大戸先生がこういうのやりますっていう記事のところに皆さんが、写真を投稿してそこにハッシュタグ大戸先生をつけてもらいます。別にコメント付きリツイートじゃなければ普通にあれでしょ。写真だけポンってリツイートするそうってことです。あ、そうコメント付きリツイートじゃなくて、普通にコメント付きリツイートでも別に構わない。それも皆さんのおコメン任せです。ト付きリツイートは多分こっちから確認できないんか。あ、そうなんですか。わかんないけど。まあそこは任せちゃっていいですかね。はい。なので皆さんの、リツイートはコメント付きリツイートでも普通のリツイートでもそれはお任せします。なるほど。で大元の僕が上げたツイッターの記事に、皆さんがコメントで写真をどんどん上げていってください。でその写真を、それが今のテーマが終わったら僕が1枚ずつ配信していきます。なるほど。はい。はい。で募集期間は7月31日の水曜日まで、7月いっぱい募集します。4月いっぱい募集すると。はい。今回はちょっと中途半端ですけど。じゃあ今回のこのやつが終わったらじゃあ次は、はい、その大戸先生の、はい、1000人記念そうオートコンテスト。そうです。1000人記念オートコンテストを開催します。はい。をやるってことだね。はい。わかりました。はい。はい。了解です。そうです。でその中から大戸先生が気に入ったものに。そうです。なんだ。気に入ったものをプリントしますよ。そうです。プリントして、送りつけますよと。送りつけます。お店に来れる方はお店に来てください。サイン希望の人はサイン希望って書いてください。ね。はい。それは DM でやり取りしてください。まあそうですね。そこはね個別でねやり取りしますのでね、どなたが選ばれるかは、まあお楽しみに。お楽しみというかそれ作品次第でしょ。まあそうですね。そうですね。まだ楽しみな段階じゃないですね。はい。わかりました。そういったじゃあとりあえずじゃあ全部は見るってことなんですね。全部見ます。だから1000枚来たら本当やばいな。全部見て全部総回収はすると。そうです。いつまでにそれおわす気なんですか。だって結果発表がいつになるんですか。そしたらまだわかんないですよ。あ、そっか、応募総数によってわかんないってこと。応募総数によってわかんないですね。でもまあお盆ぐらいには終わらせたいですよね。じゃあまたあれゴールデンウィークみたいにお盆を昼間からやるしかないですよね。月曜日以外にもやるしかないからじゃあね。休みなしですね。じゃあね、休み何1日だけ欲しいんだけどみたいなその顔。1日だけ欲しいな。1日だけは欲しいなみたいなその顔。1日だけぐらいは欲しいですよね、お盆ぐんね。いや僕は多分休まないですよ。まあ僕は休まなくてもね。ね、休まなくても僕は休まなくても僕は欲しいですね。1日だけぐらいでいいからね。まあ考えましょうよ。それはまあそうですね。まあいつやるかとか、まあそういうのはねまたおいおいちょっとやっていきながら考えていきますけども、そう言っときながらなかなかね来ないかもしれないですからね。そうなんですよ、意外とね。はい。わかりました。はい。じゃあ次回のテーマっていうかなんか急に企画発表になっちゃいましたけど。はい。次回のテーマは、皆さんの写真人生の中でベストショットを1枚送ってください。大戸先生仕上げをしてほしいやつってことですね。そうですね。はい。サイズ言った？はい。4つ切り4つワイドねでプリントしますのでね。でかいね。はい。まあ詳細はね多分明日、まあ今日ねツイートしますので皆さんちょっと待っててくださいね。はい。でそれをリツイートしてもらうのとそこにぶら下げてもらうと。そうです。作品を。はい。よろしくお願いします。なので皆さん今までみたいなハッシュタグつけてツイートじゃないですからね。大戸先生のツイッターの記事にコメントで投稿してってください。よろしくお願いします。はい。じゃあそんなことでやっていきますのでね、ぜひ皆さん、いい作品お待ちしております。はい、じゃあ MQ いきますか。はい。はい。もう今日もね。珍しくこっちから言ったね。久しぶりじゃないですか。MQ いきますかって言ったの。ね、
皆さん今までお金払ってね M 級を催促してましたけどね、はいね、本当にね。凌介一さんがお休みあげてくださいって。いや多分勝手に休むと思うので大丈夫そうで。ですすね、僕はもう好き勝手にやれるので本当にはい休むなーって言っても休んでると思うので大丈夫そうですね、逆にね、でそうじゃない時もありますから、週2ぐらい休んでるから大丈夫です。いやいやもうだいぶ休んでますねでもね休まなくて休めって言われる時もあるし、まあ両極端ですね。はいはい、じゃあ M 級始まりましたので、はい M 級いきましょう。どっからだろう最初の人。あ、北浦健さんがまとめてくれたフォローリツイートコメント欄に写真アップですね。でもそれですもうじゃあそれをそのままスクショしてツイートしましょう。はい、じゃあラビデビさんからかな。そうです。はい、ではラビデビさん、メディカル1233さん、ピリカ800さん、ケヤヒト杉にさん、りょうすけいちさん、ジャックノビリティさん、くまさん、カズ61さん、みさき佐々木さん、桜色さん、カメラウェイズさん、リュウバーユさん、イケモノさん、イケモノさんやっぱりイケモノさんって普通に読んだね。そうですね。いや今日はイケモノさんで行くんかなと思って。なくなっちゃった。ラナチュードさん、ノラクロさん、ネコカメラさん、ライド004さん、キシリトールさん、大福ゆきみさん、マサルコデラさん、堀井弘樹さん、山田天心北京亭さん、ピリカ800さん、中野のしですと、EPP1 さん、ともえすさん、松原和義さん、吉和さんか、はい、広助さん、小木蔵さん、勝谷渡辺さん、山形から来た佐藤さんです。はい、M 級山形に到着しました。今日ね、本当に大谷資料館でありましたね。はい、アバリティアハートさん、やったーす。陽介岡田さん、あれ渡辺哲也さん飛ばしてない？言ってないでしたっけ？あれ渡辺哲也さん、言った気がします。はい。陽介岡田さん、リハートコムさん、観光茶さん、アキラ永田さん、きなこさん、ティーポンファさん、大石さん、コーコちゃんさん、紫つつじさん、グリコさん、ロクさん、北浦健二さん、田村和彦さん、道具係さん、達也渡辺さん、中野のしですと、生き物さん、中野人お疲れ様でした。お疲れ様でした。逆流さん、ね、ありがとうございました。ね、青丸さん、コーナさん、N 高田さん、とも X さん、三崎佐々木さん、そうです。リプライに投稿してください。お願いします。中野人のしですと。はい。小路さん、はい、フォレスト3さん、はい、さあということでね、M 級いただきました。ありがとうございます。ね、いやーね、本当に、まああとはですね。まああとはですね。何がまああとはですね。なんかさらっとでも宣伝しないと気持ち悪いなと思って。何宣伝したいの？まあでもね、本当さらっと。そうだね。今日珍しく一個も宣伝しないんだ。そうですよ。今日本当にだいぶ控えてますから。だいぶ控えてたのね。はい。早く終わしたくて。そう。疲れちゃった。疲れちゃったから宣伝なしなんだ。でもなるほど。でもなんか宣伝しないとなんか気持ち悪いなと思って、まあでもね、さらっとね、もう皆さん多分もう見てる人少ないですからね。はい。アタース終わったからね。アタース終わったんで。まずはね、今月7月21日に里カメラ宇都宮本店で浴衣撮影会。待って、まずねって何？まずね、さらっとしようとしたのにまずねってどういうこと？まずねって2つぐらいあるんで。あるんだ。はい、わかりました。7月21日にね、浴衣撮影会がねありますのでね、みんなでちょっとモデルさんと一緒に、音先生と一緒に浴衣でちょっとこう夏祭り感をね皆さん味わいましょうよ。先週来てくれたね、岩井かすみちゃんも来ますので、ぜひ一緒にご参加いただければと思いますのでよろしくお願いします。そして8月13日14日ね、お盆の前半、こちらは撮影ツアー、星空ペルセウス座流星群、いやーロマンチックな世界に音先生と行きましょうよ。ね、星撮ったことないっていう人がもう特に一番来てほしいね。普段星撮ってるよって人も多いかもしれないけども、まずは今年ね初めて星撮ったことないっていう人ね、ぜひ音先生と一緒に撮りに行きましょう。それの件関してちょっと一つ文句言っていいですか？何ですか？大戸先生のツアーなのに今のところ女性ばっかなんですよ。そう、女性の方が多いんですよ。女性が多いの。どうなってんですか？いや、俺に聞かれても分かんないですよ。
大戸先生のツアーは大体男性じゃないですか。ね、本当最近女性が増えてきて、だんだん今半々なそのツアーだけじゃなくても今までの最近のツアーとかも結構男女比率が半々ぐらいになってきたんです。何をやらかしたんですか。やっぱり大戸先生イケメンっていう疑惑が今結構あらゆるところ出てて、結構その大戸先生は大戸先生界隈で界隈で大戸先生しかいない大戸先生界隈で、そう大戸先生しかいない大戸先生界隈で最近大戸先生ちょっとイケメンじゃない、結構意外とかっこいいねっていうのが結構出てきてて、大戸先生しかいない大戸先生界隈で、そうなんですよね、誰が噂してるのか知らないですけどっていう話があって自分から結構ね女性客が増えてるんですよね。本当にびっくりした。はい、特にね本当に大戸先生と一緒に寝たいってことなんですかね。いや違うでしょ確かに今この話を聞いて明日全部キャンセルになるわ。やばいな、それだけはご勘弁ください。もう皆さんキャンセル料 100% かかりますのでよろしくお願いします。そうびっくりしちゃった男性陣頑張ってくださいね。ね、頑張ってくださいねよくわかんないですけど、ね、ということなんでね、はい、男性陣頑張ってください。はい、ぜひ皆さんねご参加お待ちしてますのでね、もう本当に絶対星取りハマると思います。ペルセウス座流星群って本当に目で見ても楽しめますね。目で見て楽しんでさらに写真に撮って楽しめたらねいいかなと思いますのでね、連休の最初大戸先生と一緒に楽しく過ごしましょう。池村さん、カメラの構え方はかっこいいです。ありがとうございますね。それだけでもいいです。構えている姿見れますから、大戸先生のね生で見れるんでぜひよろしくお願いしますよね。いいですか。はい、宣伝はいいですか。宣伝以上です。あんまりやっちゃうとねまた概要欄からは言わなくていいですか。皆さんこの動画の概要欄からねお申し込みの e チケット、からね行けますのでぜひご覧いただければと思いますね。はいはいということで、はい、もうこの3連休はだいぶ、はい、多分皆さんも疲れたと思うんですよね。そうですね、はい、あちこち撮影行ったりとかね、はい、ちょうど天気の境目と言ったら変ですけど、はい、逆に雨が降ったから雨ならではの写真撮れたと思うんですけど、そうですね、雨降ったりね降んなかったり、はい、っていう、3連休でしたので、いろんな写真撮れたんじゃないかなと、はい思います。大戸先生もねこの3日間あちこち行っていろんな写真撮りましたんで、はい、来週ですよ。いよいよ来週になればまたあれですから、週明ければもう週明けてんか、週明けてますね、月曜日だから、はい、ね、もうやっと今週から落ち着きますんで、ね、そうですね、はい、また日常に戻るわけでございます。そうですね、はい、以上、はい以上でしたおしまいとはいかないですねじゃあということで、はい、大戸先生、はい、いよいよもうあれですよ、その3連休も終わりましたんで、はい、皆さんに、大きな声で、ご挨拶をしましてこの3連休を締めくくりたいと思います。わかりました。はい、はい、それでは皆様、はい、ご唱和ください。3連休の最後はオートですね。オートじゃねえわ